私の名前は、緑川愛香。実家は寿司屋を営んでいる。そのため、バイトといえば実家の手伝いだ。そんな寿司屋に40人分の貸し切り予約があった。誰からなのかと聞いてみると、私の通っている大学の先輩だ。当日は大変な忙しさになるだろうと覚悟していたのだが、なんと当日になり予約時間を過ぎても誰も来ない。両親は慌てふためき、私は先輩に電話することにした。遠山先輩の携帯ですか？ああ、そうだけど、お前誰だ？緑川寿司のもので、緑川愛香です。なんだお前、緑川寿司の娘だったのか。そうですが、今日予約を入れてますよね。そうだったっけ。忘れてたんですか？そうだな。そんな小さいこと覚えてる必要ねえもんな。小さいって。両親から予約の名前を聞いたとき嫌な感じがしたが、どうやら私の勘は当たっていたようだ。この遠山という先輩、やたらと考えが浅く、しかもズボラな性格のため、周りに迷惑をかけているのだ。今回もおかしなことにならないといいがと思っていたのだが、どうやらおかしなことになりそうな気配だ。40人分の貸し切りという予約なんで、来ていただかないと困るんです。もう宴会の準備もできていますし、予約時間も過ぎていますから。そうは言われてもな。俺としちゃ、行く気がなくなっちまったからさ。行く気がなくなった？どういうことですか？そういうことだよ。寿司なんてのは食べようと思えば、いつでも食べることができるだろう。それよりも楽しいことがあれば、そっちに気が行くもんじゃないか。それはそうでしょうけど、予約したんですから、こっちとしては来るものだと思って、ちゃんと準備してるんですし。そんなの知るかよ。予約ってのは行くかもしれないけど、行かないかもしれないってもんだろう。確固たる契約ってわけでもないんだからさ。愛花ちゃん、こんなことで目くじら立てるもんじゃないよ。そんなだとモテないからさ。モテるモテないは関係ない。店に予約を入れたのは自分なのだから、ここに来るのが筋というものだろう。店も貸し切りにしてるんですから、来てください。貸し切りにしてるなら、今から開店すればいいじゃないか。今から営業するにしても、準備が違いすぎます。そんなことないだろう。普通にのれんを上げて、客を呼び込めばいいじゃないか。俺たちが食べる予定だった料理を出せば、それで問題解決だろうがよ。宴会用の料理と普段のものは違うんですよ。予約を入れたんだから来てくれないと困りますって。うるせえな。予約に関してはキャンセルすればいいだけだろうが。キャンセルって、もう当日なんですよ。予約を入れるときにキャンセルは1週間前までって言われたはずですが、3日前までのキャンセルなら 30% のキャンセル料で、当日キャンセルは 50% のキャンセル料をいただきますって。そんなこと言ってたかな？聞いた覚えがないな。きっと言わなかったんだろう。何せ、俺の方にそんな記憶がないんだからさ。言ってないはずないですよ。これはどちらのお客さんにも予約が入るたびにちゃんと説明していることなんですから、遠山先輩の時だけ言わないなんてことあるはずない。いや、俺は聞いてないな。きっと言い忘れたんだよ。そういうこともあるだろう。それとも俺が予約をした時に、その予約を受けたのがお前だったのかよ。違います。私の母です。だったらババアってことだろう。ババアなら言い忘れってこともあるだろうが、年寄りってのは言ったつもりになってるだけってのがあるんだからさ。母をババア呼ばわりはやめてください。おうおう、親孝行娘。とにかく来てください。行かねえよ。なんでですか？これじゃあ詐欺じゃないですか。詐欺とか随分な言いようじゃねえか。だってそうじゃないですか。貸し切りの予約を入れておきながら来ないなんて。その時は行こうと思ってたんだよ。それが行く気がなくなったんだからさ。これは詐欺には当たらないだろう。いつ来る気がなくなったんですか？そうだな。1ヶ月くらい前かな。1ヶ月前？それならどうしてその時にキャンセルを入れなかったんですか？キャンセルの電話を入れてくれたら
こっちだって準備しなかったのに。行かなかったら、それでキャンセルだろうがよ。そうはならないから、今こうして電話してるんじゃないですか。店はお客からのキャンセルが入らない限り、ちゃんと準備して待ってるものなんですよ。それはそっちの言い分。こっちとしては行かなかったら来ないと思うだろうなーって、そう思ってるんだからさ。いい勉強になったんじゃねえの？なるわけないでしょ。非常識すぎますよ。お前さ、俺が先輩だってこと忘れてんじゃねえの？先輩にそんな態度取ってもいいのかよ。忘れてはいませんよ。ただ、私だって緑川寿司の一員ですからね。予約してくれたお客に電話するのは当然ですよ。それに、来てくれとお願いするのも当然でしょ。お前のはさ、お願いなんかじゃねえんだよ。こっちはこっちで楽しくやってる時に水さしてるだけ。楽しくやってるって。ああ、みんなで楽しくやってるんだよ。寿司なんてのはどうでもいいわけ。だったらどうして予約なんてしたんですか？予約しなかったら貸し切りにできねえからだよ。そんなこともわかんねえのかよ。そうですか。何を言っても今日の宴会はキャンセルということですね。そうだよ。じゃあ、キャンセル料が発生しますから、払いに来てください。はあ、キャンセル料なんて払うわけねえじゃん。お前が払っておけよ。なんで私が？お前は俺の後輩だからだよ。40人分のキャンセル料がいくらになると思ってるんですか？学生が一人で払えるような金額じゃないですよ。そんなこと知るかよ。だいたい、俺らは今そっちにいねえし。こっちにいないって、どこにいるんですか？沖縄。沖縄？予約しておいて沖縄ですか？そう。みんなで沖縄旅行中だぜ。それ、いつから行こうって決めてたんですか？そうだな。1ヶ月くらい前かな。やっぱり、もしかしてうちの店に予約を入れて、すぐに決まったことですか？ああ、勘がいいね。その通り。だったら、どうしてキャンセルしてくれなかったんですか？また同じ質問かよ。よっぽど困ってるんだな。かわいそう。ああ、そうか。それで、いつこっちに戻るんですか？そうだな。明日には東京だな。さらば沖縄って。明日ですね。明日にはこっちに戻ってくるってことですね。ああ、そうだよ。それで戻りは飛行機ですか？それとも船ですか？飛行機だ。ちんたら旅気分を味わうなんてよりは、さっさと戻って酒盛りしようってことになってるんだよ。ああ、その時に、緑川寿司で宴会してやってもいいぞ。結構です。またドタキャンされたらたまりませんからね。ああ、人がせっかく客になってやろうと思ったのに。まあいいや、そういうことだからよ。俺らは旅の続きを楽しむからさ。じゃあなー。遠山は楽しそうにそう言うと、電話を切ったが、こっちとしては楽しくなんてない。なんとかしてキャンセル料を取らなければ、うちの店は大変な赤字になるのだ。両親を見てみると、二人ともがっくりと肩を落としている。私はスマホの待ち受けをタップすると、あるところに電話をかけ始めた。その翌日、先輩たちが空港内に姿を現した。待ち伏せしていた私は、黒いスーツの軍団と共に、先輩たちを取り囲んだ。目の前に、こわもての兄さんたちがずらりと並び、しかも40人の学生を取り囲むようにしているのだから、これは怖い。逃げようにも逃げられない状況に、誰もが顔面蒼白だ。なんだよ、あんたら。声を震わせながら、遠山がそう言ったが、黒い軍団の中に私を見つけると、急に強気になった。なんだ、こんなエキストラを用意してきたのかよ。誰がエキストラだ？あんたらだよ。どうせ緑川一人じゃ俺らに勝てないからって、あんたらに頼んだんだろ。まったくさ、こんなことするくらいなら黙ってればいいのにさ。あんたらもいくらでこの仕事を請け負ったんだよ。
時給1000円くらいか。よくやるな。もっと仕事を選んだ方がいいぜ。言いたいことはそれだけか。あ、何偉そうに言ってんだよ。それにしても緑川、お前も随分と人相の悪いのばかり集めたよな。こんなことに金使うなら、キャンセル料を自腹切った方がずっと有意義だろうが。どうやら、遠山はこの黒い軍団をバイトだと思っているらしい。だが、ここに揃っているのは、全員本物のヤクザだ。何せ先頭に立っているのが、私の兄で、清流組の幹部なのだから。昨日電話したのも、この兄だ。こんなことをすれば、私がヤクザと関わりがあることが周知され、大学生活がやりづらくなるかもしれない。そう思って、今まで友達に兄の存在を明かしては来なかったのだが、さすがにショックを隠せない両親を見ていたら、そんなことなど言ってはいられないと思ったわけだ。ガキが、迷惑料として700万を払え。あ、迷惑料だと？なんで迷惑料なんだよ。意味わかんねえよ。てめえらが昨日、緑川寿司をドタキャンした迷惑料とキャンセル料だ。高すぎんだろうがよ。そんなの払うはずねえよ。バカなことしてないで、解散解散。何がバカなんだ。お前らが緑川寿司の予約をドタキャンしたからだろ。そんなのドタキャンしたところで、問題はねえだろうがよ。予定をキャンセルされるリスクなんてのは、どこにでもあるんだからよ。やられた側が、どれだけの迷惑を被るのか、考えねえのか。そんなのいちいち考えてたら、世の中つまんねえんだよ。こんなクソバイトしかできねえようなお前らには、わからねえだろうがな。お前、さっきからバイトだと言っているが、どういうつもりで言ってるんだ？どういうもこういうもねえだろ。緑川に頼まれたんだろうが。ヤクザのふりして、俺たちを脅そうってんだろう。それで俺たちがビビってキャンセル料を払うって魂胆だろうが。あまりにも陳腐すぎるんだよ。こんなエキストラしか仕事がねえとか、かわいそうな奴ら。なるほどな。それでバイトかよ。残念だがな。俺らは本物のヤクザだ。ああ、そんなわけねえだろうが。本物のヤクザがどうしてこんなところにいるんだよ。お前らが本物だとしたら、緑川にヤクザの知り合いがいるってことじゃないか。それは学生として問題だろうが。俺は、緑川寿司の長男なんだよ。そうなのか？そう。この人は私の兄。私ではキャンセル料を取ることはできそうもないから、兄に応援を頼んだんです。卑怯だろうが、ヤクザに応援を頼むなんて。緑川寿司は、俺の実家だからな。実家が困ってるんだ。助けるのは当然だろうが。だからって、緑川寿司がヤクザと絡みがあるなんて、そんなこと知らなかった。知ってたらやらなかったとか？そういうわけじゃ。700万、払ってもらおうか。いつまでもこんなところに足止めは嫌だろう。それはそうだけど、いくらなんでも700万なんて、そうやすやすと出せる金額じゃないじゃないか。そいつは知らねえな。キャンセル料を素直に払っていれば、100万にはならなかったはずだ。だがお前らが払わねえってことで、俺が動くことになったんだ。ヤクザを動かせば、それなりの金額に跳ね上がるのは当然のことだ。だけど、っていうか、こんなところであんたらみたいな人たちがたむろしてたら、そのうち警備員が来て追い出されるぞ。そうなったら困るのはそっちだろ。何を思ったのか、逆に責めようという遠山。だが、兄がそんな脅しに乗るはずがない。そうだな。だがよ、お前らに手出ししてるならそうなるだろうが、俺らは円満に話しているだけだ。それでここから追い出されることはねえんだよ。残念だな。くそ！さあ、払ってもらおうか。
700万はここにいる全員で払えば、一人17万5千円だ。そのくらいなら払えるだろ。沖縄に旅行に行くくらいなんだからよ。確かにそうだけど。遠山が払う方向に向くと、その場にいた先輩たちの中から声が上がった。俺たちはちゃんとキャンセルの電話をした方がいいって言ったんだ。沖縄旅行に決まった時に、それを無視したのは遠山なんだから、そのキャンセル料は遠山が一人で払えばいいと思う。なんと、味方だと思っていた仲間から裏切りの言葉が出てきた。もともと遠山に逆らえない人たちの集まりなのだから、いつかこうなることはなんとなく想像できていたことだ。しかし遠山としてはびっくり仰天だろ。そんなわけねえだろうがよ。なんで俺一人で払わないとならないんだよ。だから、俺らはあの時遠山にキャンセルするように言ったじゃないか。そうしないと店に迷惑になるからって。その時、お前はそうだなって言ったじゃないか。だから俺らはキャンセルしたと思ってたんだ。ってことは、俺たちは何も悪くないということじゃないか。おお、見事なやり返しだ。つまり遠山が一人で全てを仕切っていたということになる。こうなると、確かに遠山一人の責任ということだろう。じゃあまあ見ろ遠山め。おいおい、仲間割れかよ。それはそれで構わねえけどよ。いつまでも払わねえなら、てめえら全員の家をぶっ壊すことになるぞ。早いとこキャンセル料を入れた方が身のためだ。俺たちは関係ないですよ。さっきも言いましたが、キャンセルしたと思って旅行に行ったんですから。キャンセルしてないなら旅行になんて行きませんでした。つまり、この兄ちゃん一人の仕業ということだな。どうする兄ちゃん。お前が払わねえとみんなに迷惑がかかるぜ。それにいつまでもごちゃごちゃ言ってるなら、700万がどんどん増えていくぞ。そんな、700万だって払えないのに。払えないなら父ちゃんに泣きつくか。こっちとしちゃ、誰が払っても構わねえんだ。親だってそんな金。そうだろうな。700万を払っちまったら、てめえの大学の費用が払えなくなるだろうさ。大変だよな。大学を辞めて、履歴書に大学中退と書いて就活するか。就職先があるといいな。そんな。その時だった。遠山の腕に自分の腕を絡みつかせていた女が声を発した。この女は遠山の彼女、田中明美。そしてかなりのドキュン女と来ている。何が700万よ。私たちに逆らうと、痛い目見ることになるわよ。やっぱりドキュン発言だ。何せこの女、自分が田中組組長の娘なものだから、親の権力を傘に着ている、虎の被り物をした狐なのだ。だが、田中組といったら弱小組織で、組員の人数だってかなり少ない。それでも、お嬢と呼ばれていることで、いい気になっているという、勘違いお嬢なのだ。なんだ、田中かよ。兄は私の説明を聞くと苦笑した。そりゃ、苦笑するよね。他のスーツ軍団は、笑っていいものかどうか、必死に笑いをこらえているが、これが上下関係の辛いところだろうな。何がおかしいのよ。お前たち失礼じゃない？そうだぞ。明美はな、田中組のお嬢なんだ。お前らがどこの組織の連中か知らねえけど、明美はでっかい組織のお嬢なんだから、バカにしてると痛い目見ることになるぞ。明美が出てきたことで、急に態度が大きくなる遠山。これもまた超勘違い野郎だ。ヤクザの娘と付き合っているからと、自分まで強くなったように錯覚しているのだ。そうかい。こいつは失礼したな。そういうことなら、田中組の事務所で話をつけようじゃねえか。てめえらガキと話してても拉致が開かねえや。ヤクザの組事務所、それは俺たちも行くべきなんでしょうか。そうだな。お前らは、ちゃんとキャンセルしようって気持ちがあったわけだからな。今日のところは勘弁してやるさ。さっさと帰れ。そんなのずるいじゃないか。お前がこのグループの頭だろうが、頭なら頭らしく、てめえが責任取るのが筋だろうがよ。大丈夫よ。あんたは私の彼氏なんだからさ。私のパパがちゃんと守ってくれるわよ。
そうだな。明美にそう言われて、その気になった遠山は、またしても落ちそうだった気持ちを持ち上げ、兄たちの車に乗り込んだのだった。これは面白いことになりそうだと、私も兄の車に乗り込むと、田中組の事務所へと走った。兄としては、私を連れて行きたくなかったようだが、こうなったら乗りかかった船というものだ。田中組の事務所に着くと、田中の組長は驚いていた。これは、緑川さんじゃないですか。なんで明美まで、それに、と、遠山と私を見た。これはあまりにも奇妙な光景だろう。こいつは俺の妹だ。それと、そのガキはあんたの娘の彼氏だってよ。何？俺の娘の男だと。一瞬にして父親の顔になった組長だが、その顔は鬼のような怒りを含んでいる。さすがに父親に睨まれた遠山は小さくなっていた。それもそのはずで、この二人、深い関係であることは誰もが知っているのだ。あんたの娘とガキのことについては、後でやってくれ。まずはこっちからだ。すいません。おい、緑川さんにお茶だ。それと、緑川さんの妹さんにケーキをお出ししろ。まさかの好待遇に驚いていた私だったが、遠山も驚いていた。だが、驚きを飛び越えて怒りを感じていたのが、明美だ。パパ、なんでこいつらにそんなにペコペコするのよ。しかもこいつなんて。と、私を指さした。私の後輩なんだからね。確かに後輩だが、絡みなんてまるでない。大学の校内で行き合っても、言葉を交わすこともない関係だ。ところが、それを聞いた組長は怒鳴った。黙れ。緑川さんに失礼だろうが。そんなんでこいつの兄貴にそんなに？黙れ。緑川さんは清流組の幹部なんだ。うちのような弱小組織が叶う相手じゃないんだ。お前は黙っていなさい。まさかの父親からの叱責に、むっとした明美は、本当に頬を膨らませて、あさっての方を向いてしまった。それで、緑川さん、今日はどのようなことで？そのガキがな、俺の実家の寿司屋で40人分の貸し切り予約を入れたんだが、こいつドタキャンして、沖縄旅行に行きやがったのさ。その中にはあんたの娘もいたんだがな。ああ、確かに沖縄に行くと言っていますし。ああ、このガキと一緒。まあ、そういうことだな。だがよ、ドタキャンならキャンセル料が発生するのさ。それを払いもせずに自分たちは楽しいことばかりしやがる。それで空港まで迎えに行ったってこった。そうですか。それで、この人キャンセル料と迷惑料だって言って、700万は払えって言ってきたのよ。そんなの払えるはずないじゃん。700万？それはどういうことで？素直にキャンセル料を払ってれば、100万にもならない金だったさ。だが払わずに遊びほうけて、払わなくてもいいと抜かしやがった。そこで俺が動いたんだが、清流の幹部である緑川が動いたんだ。キャンセル料だけのはずねえよな。だから、キャンセル料と店と俺への迷惑料で700万だ。どうだ？妥当だろ？そうですね。そういうことなら妥当だと思います。だがな、こいつら金がねえと言い出した。するとあんたの娘が、自分の親は田中組の組長だと言うじゃねえか。だったらあんたに肩代わりしてもらうしかねえと思ってな。そういうことですか。わかりました。おい、700用意しろ。組長がそう言うと、金庫から700万が出され、テーブルの上に置かれた。さすがにこんな札束は見たことがない。これがヤクザの取引なのかと驚いていると、組長がとんでもないことを口にした。このお金はお渡しします。さて、そこでだ。おいガキ、ひとまずてめえの代わりに金を払ってやったが、ただ払うことなんてあるはずねえのはわかるよな。パパ、彼は私の彼氏なんだよ。それがどうした？ここからは男同士の話だ。
いいか。俺はてめえの代わりに700万を出した。てめえは、その金を返さねえとならねえ。だがよ、俺の娘にちょっかいを出したんだ。700貸して700じゃ、面白くねえや。2000万、返してもらおうか。2000万 ?700 万だってないのに、2000万なんてあるはずないですよ。そうよ、パパ。それはひどすぎるわよ。お前は黙ってろ。おい、明美を家に送り届けろ。嫌よ。嫌だという明美だったが、そんなのはお構いなしだ。組員になだめすかされ、引っ張られ事務所から連れ出されてしまった。さて、話の続きだ。どうするよ、兄ちゃん。そんな金、ないですよ。そうかい。だったら借りれば済む話だ。借りる。ああ、借りるんだよ。1億でも2億でも、瞬時に貸してくれるところがあるのさ。だからよ、てめえに貸してくれるように話してやるさ。そうすりゃ、そこで2000万を借りて、俺に返してくれる。その後てめえは働いて、その金を返す。ごく普通だろ。そうですね。こうして、金を借りることに抵抗のない遠山は、あっさりと借りたのだった。金を借りるなら、清流の金貸しがいいだろうということになり、兄は金融部門の責任者でもある金田を呼びつけた。すると金田はすぐにやってきて遠山の前に書類を出した。これにサインをお願いしますよ。説明は済んでるはずですから。ああ、説明はしたがよ。このガキ金さえ貸してくれるなら何も問題はねえらしいぜ。そうですか。まあ、送金はもう終わってますから。はい、サインが終わりましたね。これで完了になります。それでは、2000万とその利子が200万つきましたので、現在は2200万の貸付となっております。ああ、どうして急に200万も増えるんですか？おや、説明を聞いたのでしょう。うちは、即一と一で利子が増えていきますから。10日後にはまた利子が増えますよ。2200万に対しての利子ですからね。10日後の利子は220万ですね。そんな。大丈夫でしょう。聞くところによりますと、40年でしでかしたことのようですから。皆さんに請求すれば、1人55万ですよ。皆さんから集金すればいいだけのことです。そうか。10日経っても支払いがされないときは、働いて返してもらうことになりますからね。あは、大丈夫ですよ。俺が言えば、みんなすぐに払いますから。遠山はそう言って、田中組の事務所から出て行ったが、残念なことに、10日過ぎても一人も金を払う者はいなかったという。学生ということもあり、金田が温情をかけたにもかかわらず、結局遠山は魔の手から逃げることはできず、裏の仕事に回されたということだった。今は怯えながらの毎日だとか聞くが、どうしているのかは誰も知らない。兄のおかげでキャンセル料をもらうことはできたが、40人分の料理がそのまま残る形となってしまった。捨てるのももったいないし、どうしたものかと両親は頭を悩ませていた。そこで私はまたしても兄に相談した。兄だって寿司屋の息子として育った人だ。今回のことがどういうことかはよくわかっているわけだ。よし、俺に任せろ。兄はそう言うと、1時間後に40人の組員を連れてやってきた。その姿は全員サラリーマン風のスーツ姿だ。この人たちは？組の連中だ。でもみんなスーツで会社員みたい。ただでうまい寿司が食いたい奴は会社員の格好をしてこいと声をかけた。ヤクザ風の奴が店に出入りしたんじゃ店が困るだろう。なるほど。それにしても誰も崩れた人がいないね。清流組はその辺しっかりしてるからな。ところで、ただでってただ食いするつもり？いくらキャンセル料が入ったからって、それじゃお母さんとお父さんが泣くわよ。俺を誰だと思ってるんだよ。俺は清流組の幹部だぞ。今日の飲食代は
俺が全額払うんだよ。兄はそう言って、私を馬鹿にしたように笑った。その辺は昔のままだ。この人はよくこうして私のことを馬鹿にしていたもんだ。でも40人分だよ。結構な金額になるのにいいの？こんなことくらいで親孝行ができるなら、大したことはねえよ。お前も親に迷惑ばかりかけてないで、しっかりしろよ。一番親に心配かけてる人がよく言うよ。違いねえや。その後、料理ばかりか大量に飲み物の注文も入り、かなりの金額を店に落としていってくれたヤクザたちだったが、帰り際には、美味しかった。今度は自分の金で来ます。親に食べさせてやりたいと言葉を残して去っていった。だが、そんな人たちに兄は一言。来るときは会社員として来るんだぞ。少しでも店に迷惑をかけるようなことがあったら、てめえら、ただじゃおかねえからな。誰もが、はいと返事をしていたが、その顔はとても楽しそうだった。この一件のおかげで、店は会社員風のヤクザがよく来るようになり、困った客が来ることもなくなった。一番両親に迷惑をかけた兄の最大の親孝行となった。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。娘のマリカがやっと車を買った。親である俺の金を使わず、自分で貯めた金で購入したのだ。納車したのは数日前で、その日は試運転も兼ねて、娘の運転する車の助手席に乗っていた。いろんな買い物をして帰宅途中、突然強い衝撃が走った。娘が交通事故を起こしてしまったのだ。てめえ、どこを見て運転してんだ？俺らの車が走ってきたのが見えなかったのか？そんなことなら、免許なんて返納しちまえよ、クソが。ごめんなさい。信号は見ていたつもりだったんですけど、車に気がつかなくて、本当にごめんなさい。車の保険って入ってますか？警察呼んで対処してもらいます。はあ、警察だと？ふざけたこと言ってんじゃねえよ。こっちは車ぶつけられてんだぞ。警察なんか呼んで逃げようとしてんじゃねえよ。まずは誠心誠意謝るところからだろうが。ぶつかっておいて何偉そうに喋ってんだよ。教習所で習わなかったのか？すみませんでした。私が乗っていながらついつい娘とのおしゃべりに気を取られて気づきませんでした。どちらにせよ交通事故を起こしてしまっているので、警察を呼ばなければなりません。それこそ交通事故を起こしたら通報すると教習所で習っているはずです。はあ、おっさんは黙ってろよ。今はてめえと話してんじゃなくて、こっちのバカ女と話してんだよ。それとも何か、おっさんがこの女の代わりに謝るって言うのかよ。ええ、娘はまだ世間知らずなところがありますから、私が頭を下げさせてもらいます。もちろん、娘にはしっかりと責任を取らせます。だから、警察を呼ばせてもらいますね。とにかく事故の検証をしてもらわないことには、保険も適用できませんから。おい、おっさん。ずいぶん偉そうにしてるじゃねえか。まるで自分たちが悪いとは思ってねえみてえだな。ええか、お前らは俺らにぶつかってきてんだよ。それはどう考えてもお前らが悪いだろう。それなのに、なんでお前らの方に主導権があるみたいな言い方してんだよ。警察だって俺らが必要だと思ったら呼ぶんだよ。てめえらが決めることじゃねえんだ。そうは言ってもですね、私たちが横から追突してしまっているし、
病院も行かなければなりませんよね。その病院代だって保険を使うのならどっちにしても警察を呼ばなければ支払うこともできないんですよ。だからお互いのために警察を呼んで見てもらおうって話をしてるんです。何もあなた方を苦しめようとしているわけじゃありません。何回も同じこと言わせんじゃねえよ。警察なんて必要ねえって言ってんだろ。てめえ、あんまりしつけえこと言ってるとボコボコにするぞ。お父さん、ごめんなさい。私が前を見てなかったのが悪いの。だから、この人たちの言う通りにしよう。これ以上刺激したら、もっと大変なことになっちゃう。てめえからぶつかってきたくせに泣いてんじゃねえよ。くそ、腹立つな。なんで俺らが悪いみたいな雰囲気になってんだよ。おい、こら、通行人。どう考えても、このおっさんたちが突っ込んできたよな。俺たちは悪くねえって、お前らから言ってやってくれよ。そうだな。交差点のど真ん中でぶつかってくれて助かったぜ。ここなら数えきれねえくれの目があるからな。お前らで、こいつが悪いって言ってやってくれよ。こいつら、1ミリもてめえらが悪いって自覚してねえみてえだからよ。周りを煽るのはやめましょう。とにかく警察も呼びたくないし、救急車もいらないってことですね。じゃあ、わかりました。保険を使えないことを承知の上で言ってるってことですよね。ぶつかったこちらが悪いので、治療費と修理費は実費になります。保険を使うことはできないので、それなりな金額しか払えないですが、それでもいいんですか？何ふざけたこと言ってんだよ。そんなの許されるわけねえだろ。俺らが言った額をきっちり耳揃えて払ってもらわねえと割に合わねえよな。っていうか、そんなこと言うってことは自分らが悪いなんて思ってないってことか。おいおい、そんな人間がこの世の中にいていいと思ってんのかよ。そんなことは思ってませんよ。だからさっきからずっと謝ってるじゃないですか。それに、警察を呼びたくないと言っているのはあなたたちですよね。保険を使えばちゃんとした金額をお支払いできるのに、それをさせてくれないのはそちらですよ。警察を呼ばせてくれれば話は早いのに。さて、じゃあいつまでもここで話してることもできません。治療や修理が終わったら領収書を送ってください。その分はしっかりとお支払いします。じゃあ、これで私たちは失礼します。すみませんでした。待てよ。何今この場を離れようとしたのか？何バカなこと言ってんだよ。まさかかかった分だけ支払って終わりにしようとか思ってんのか？おいおい、そんな常識のない人間だとは思わなかったよ。普通はお前らがぶつかって事故を起こしてるんだから、慰謝料も含めてすぐに支払うのが常識だろう。修理費と治療費で800万払え。そんな額が必要なんですか？確かに車はいわゆる高級車ですけど、だいぶ型は古いですよね。元からあったであろう傷もたくさんあるし、色も随分落ちてしまっている。時価で言うと、そんなに高い修理費がかかるとは思えませんけどね。それに体の方も見たところピンピンしてる。まあ、これは何日か経ってから症状が出ることもありますが、とにかく800万円なんて高すぎですよ。今すぐになんて払えません。治療と修理が終わったら、領収書を持ってきてください。かかった分に上乗せで慰謝料も支払いますから。だから、それが誠意がねえって言ってんだよ。俺らはいいよ。別におっさんが今ここで支払ってくれなくても、その代わりそこでピーピー泣いてる女を連れてくからな。それでもいいってんなら、後からの支払いでも許してやれよ。それが嫌なら、今すぐ800万支払えって言ってんだよ。はい。今は手持ちがないので自宅に帰らせてください。それと車の修理工はこちらで用意します。近くに世話になっている工場があるので持って行ってもらいますね。おいおい、最初からそうやっておとなしく言うこと聞いてりゃよかったんだよ。
野獣馬ども、さっさと失せろ。もうこの話は終わりだ。では、タクシーと修理工を呼びますね。一度私の自宅まで来てもらわないといけないので、6人乗りでいいですかね。お父さん、私のせいでごめんね。マリカが謝る必要はないよ。大丈夫だから安心してくれ。車を手配できましたので、もう少しお待ちください。多分2、3分で到着すると思うので。たく、もっと早く理解できる人間だったら、無駄な時間も減ったのによ。俺らの用事がどんどん後ろにずれ込んじまうじゃねえか。お時間取らせてすみません。どうやら来たようですので、どうぞ先に乗ってください。先にタクシーが到着し、全員が乗り込むのを確認したタイミングで修理工が到着した。壊れた2台の車の修理を依頼して、俺もタクシーに乗り、自宅の住所を伝える。到着しました。ちょっと呼び鈴鳴らしてきますので、待っていてくださいね。なんだよ。クソでけえ家に住んでんじゃねえか。金持ってんなら最初から気持ちよく払えよ。偉そうに上から物言って負けさせようとでも思ったんだろ。いえ、そういうことはないですが、とにかく家の者を呼びますね。渡した。すぐに彼を玄関へよこしてくれ。とにかく早くだ。彼って誰だよ。金庫番か。さっきは800万よこせって言ったけど、もちろんそれ以上くれたっていいんだぜ。それがお前らの見せる誠意ってことになるからな。金額は大きければ大きいほど誠意が見える。数秒後に門が開き、俺たちはそこでタクシーを降りて玄関へと向かった。俺が扉を開ける前に、大きな扉が開き、中の人間が顔を出した。おい、お前ら、一体俺の彼女とお父さんに何をしやがったんだ。なぜ若が。おいおっさん、俺たちのこと騙したのか。どうしてこんなところに若がいるんだよ。俺らが白子組だって知ってたのか。くそ、面倒なことしてんじゃねえよ。面倒なこと、白子組。待て、私はよくわかりませんね。私はただ、あなたたちに交通事故の慰謝料と修理費なんかを払うために、自宅へ戻ってきただけです。そして彼は、私の娘の婚約者ですよ。ずいぶんと前から一緒に住んでいますが、お知り合いですか？知り合いも何も、この人は白子組っていうヤクザの若頭だ。親父さんは白子の組長で、若も将来は組長になるって決まってる。さっきのピーピー泣いてた女が若の女だと？ふざけたこと抜かしてんじゃねえよ。そんなわけねえだろ。てめえら、誰に口聞いてるか分かってんのか？この人は本当に俺の義理の父親になる人だ。マリカとはもう20年以上一緒にいるから、昔からの婚約者だぞ。てめえらがどうこう言える相手じゃねえんだよ。そんな、確かに若には婚約者がいると聞いていましたが、まさかこんな女なわけないでしょ。だってこんなひよまで何もできなさそうな女がおかみさんになったところで。だから、てめえらはマリカの何を知ってて、そんなこと言えるんだよ。それにな、お父さんはすごい人だ。俺や親父なんかが叶うような相手じゃねえ。よくもその人の前で、そんなことが言えたもんだな。おう、若たちが叶う相手じゃない。冗談でしょ。どう考えてもこんなおっさん、どこにでもいるおっさんじゃないですか。ちょっと人よりもでかい家に住んで、偉そうな顔してるだけのムカつく人間でしょ。何言ってんだよ。もしかしてお父さん説明してないんですか？説明するも何も、この人たちは何も聞こうとしないからな。話したって無駄だから話してないよ。こっちの話なんて耳に入ってないし、自分たちの車が傷つけられたことしか考えてないからな。なるほど、そういうことでしたか。おい、お前ら、本当にマリカの車が、お前らの車に突っ込んだのか？その証拠はあるのか？いや、どう考えてもこいつらが突っ込んできたんですよ。完全に信号無視です。それより、このおっさんは何なんですか？話してないって何のことですか？証拠がないのに、よくも偉そうに金をよこせたなんて言えたな。何のことかって聞いたな。そんなもん分かりきってんだろ。
お父さんの正体についてだよ。とにかく、今はそんなことはどうでもいいから、金庫から金を持ってこい。この人らが言うには、治療費と修理費で800万だそうだ。それくらいは確か金庫に入ってたよな。800？ お前らどういうつもりでそんな金額言ってんだよ。どうせお前らが乗ってたのって、あの古いセダンだろ。怪我もなくてピンピンしてんじゃねえか。すみませんお父さん。こいつら適当なこと言ってたみたいです。なんで若が土下座してるんですか？確かにぶつかられた車は古いですけど、それ以上に800万もらわなきゃやってられないくらい思い入れがあるんですよ。うるせえ。いいからてめえもごちゃごちゃ言ってねえで土下座しろ。許してもらえるかどうかはわからんが、とにかく謝れ。さすがに若からの命令でもそんなことできません。本当に俺ら車をぶつけられたんです。しっかりこのおっさんたちには責任取ってもらわないと。この人は親父よりも権力がある人だ。この人に逆らったら組を破門にされるどころか、この町、いや、この辺に住むことすらできなくなるんだぞ。組長より力がある。こんなどこにでもいそうなおっさんが。どう考えてもそんなの嘘でしょ。だって組長はこの辺のヤクザのトップですよ。そんな人にかなう人なんているわけないじゃないですか。バカ。お前らはまだ知らねえんだ。この人はな、唯一親父が喧嘩でも権力でも勝てねえ人なんだよ。お前らいくらバカでも、マトップって会社の名前くらい聞いたことはあるだろう。この辺に住んでる人間なら誰でも知ってる、あのでかい会社だ。お父さんはその会社の会長なんだよ。マトップ社って街のど真ん中にバカでけえビルがあるそんなわけない。そんなどう考えても金持ちの娘があんな小さい軽自動車なんて乗ってるわけがねえ。マリカはあの車は自分で貯めた金で買ったんだよ。お父さんから援助もなく教習所に通って車を買ったんだ。この間納車したばっかりで今日が初めての運転だったんだよ。だからお父さんが隣に乗ってちょっとドライブしてくるって出かけたんだ。マリカも今日を楽しみにしてたから、どんな楽しい土産話が聞けるかと思ってたら。いいんだよ。悪いのはこっちだってその人たちも言ってるし、警察も呼びたくないと言うから保険は使えないからな。いいねを支払うしかないんだ。そんなところで土下座なんてしてないで、金庫から金を持ってこい。この人たちに支払う必要があるんだからな。いや、ダメです。お前らもいい加減にしろ。さっさと土下座して謝るんだよ。いつまでそこに突っ立ってぼーっと眺めてるつもりだ。いや、待ってくださいよ。このおっさんがどえらい人だってことは分かりました。でも俺たちは実際に車をぶつけられてるんです。それはどうしてくれるんですか？このおっさんは治療費なんかを支払うって言ってるのに、どうしてそれを受け取れないんですか？黙ってろ。なんでお前らはこんなに話が通じねえんだよ。親父にボコボコにされてもいいのか？お父さんと親父は表だって組織としての関わりはないものの、今でも友人関係だ。俺がマリカとずっと一緒にいられるのもお父さんが許してくれなきゃ無理なんだよ。それにな、どうしてお前ら警察を呼びたくないんだ。事故られたって言うんならお前らの勝ちだろ。交通事故の被害者がヤクザだからって警察が手を抜くってこともないんだから。いやっすよ。どんな形であれ警察となんか関わりたくないです。それに担当した警察がヤクザのこと大嫌いなやつだったらどうするんですか？こいつらが悪いのに俺たちの方が悪いって言われたら最悪じゃないですか。だから警察なんて信用できない連中は使わずに自分らで解決しようとしただけですよ。そういえばマリカの車にはドラレコをつけてましたよね。もし何かあった時に証拠になるからってそれ見てみましょうよ。それを見ればどっちが悪かったかが一発じゃないですか。ああ、そういえばそうだったな。ちょっと待ってろ。修理工に連絡してデータを送ってもらう。はあ、ドラレコ。ふざけんな。そんなもん見なくたってお前らが悪いのは一目瞭然なんだよ。そんなもんで時間稼ぎなんかしようとしてんじゃねえ。いいからお前は黙ってろよ。お前らが悪くないことを証明して、その上で警察を呼ぶかどうか判断する。
お前らが悪くないってんなら、ドラレコ見たってすぐにわかるだろうが。すぐに送ってくれるそうだ。いやー、助かったよ。すっかり忘れてた。そういえば、車を買うときにマリカに言って聞かせたんだな。お、もう来たようだ。さすがにやることが早いな。まさや、お前も確認してくれ。わかりました。やっぱり、何度見てもマリカは信号を守ってますよね。マリカの前の信号が青になって走り出したところへ、こいつらのセダンが右から横切ってくる。どう考えても、信号無視をしてるのかこいつらってことになりますね。ああ、俺もあの時はテンパっていてわからなかったが、これを見ればどう考えてもマリカは悪くないな。お前ら、マリカが信号無視をしたと言い張っていたが、どういうつもりだ？ドラレコには、きっちりマリカは悪くないという証拠が残ってるぞ。うるせえよ。どっちが信号無視をしたとかは関係ねえ。ぶつかってきたのはてめえの娘の方だろうが。さっきは言ってなかったけど、首やら肘が痛えんだよ。それについてはどうするつもりなんだって聞いてんだよ。少しでも悪いって思うんなら、治療費を払え、修理費を払え、慰謝料を払えって言ってんだ。まだ言うのか。いい加減にしろ。お前らこれを見てるのにまだそんなことが言えるのか？どう考えてもお前らが悪いってことしか、このドラレコには残されてねえんだよ。お父さん、これを警察に提出しましょう。そしてその上で、こいつらから法外な金額を請求されたと伝えます。いいのか？そんなことをしたら、警察が組の方まで行くかもしれないんだぞ。赤頭として、そんなことやすやすと見過ごしてもいいのか？そうですよ。若考え直してください。俺らを警察に突き出せば、迷惑を被るのは白子組です。そんなの組長が許すはずないじゃないですか。もう、やめましょうよ。お前は口出ししてんじゃねえ。いいんです。こいつらはいつも組に迷惑かけてばかりの連中だったので、俺がもう少し気を配って面倒を見てればよかったんですが、こいつらが自分勝手なことしまくってたのは俺の責任です。多分こんな当たり屋みたいなことして金を巻き上げるのも今回が初めてじゃないはずです。初めてにしちゃ手口があまりにもこなれすぎてる。何言ってんですか？こんなことするの初めてですよ。おいおい、化けの皮が剥がれてるぞ。こんなことするのって言ったな。お前らだって自分が当たり屋みてえなことしてるって自覚があるじゃねえか。お前らは警察に突き出す。もし警察が裁ききれねえようなら、俺から親父に話して、組で処分を決める。勘弁してくださいよ。何言ってんですか？あんたは若頭でしょ。これから先自分が組を任されるってなった時に、組の利益にならない奴はこうして切り捨てるんですか？俺たち、若が組長になったら一生ついていきます。何が何でも若のこと守ります。だから切り捨てない方が若にとってもいいんじゃないですか？その方が若にとっても便利になりますよね。もういい。お前らは本当に自分のことばっかりなんだな。組の利益にならないやつじゃない。組に対して迷惑をかけたり、不利益をもたらす人間は破門にするって言ってんだよ。もし親父がお前らを組に置き続けたとしても、俺が組長になったら真っ先にお前らを破門にする。こういうことをしてるってのも許せねえし、何よりマリカを泣かせたことが許せねえ。そんなの濡れ衣ですよ。この女が泣いたのは俺らのせいじゃありません。この女が勝手に泣き始めただけで、俺たちは関係ないです。黙れ。どこの人間が自分は悪くないのに一方的に怒鳴られて追い詰められて怖くない人間がいるんだ。だからこそ組の規律で極力一般人には関わらないようにって決めてあるんだぞ。そんなこと一つも考えずに自分らのことしか考えてなかったんだろう。
ひどすぎる。分かって人の話も聞かずに、自分の意見だけを押し通すような人間だったんですね。そんな人が、いずれ組長になるような組になんかいたくはありません。こっちから願い下げです。俺たちを警察に突きつけるならどうぞ。もしそんなことしたら報復してやるからな。いい加減にしろ。いつまでそんな子供じみた負け惜しみを言うつもりだ。お前らは交通事故を起こしたことを何とも思ってないのか？さっき事故現場で俺らに言ったよな。まさか忘れたとは言わせないぞ。お前らは俺やマリカに対して悪いと思ってないのかってな。ヤジ馬たちを煽って俺たちのことを悪くしようとしたのも忘れたのか。情けない。そんな人間がいい大人として息をしているなんて考えただけで恐ろしいな。偉そうに語ってんじゃねえよ。金持ちだからって俺ら貧乏人をバカにしてるのか？そういう人間がトップにいるってことの方が恐ろしいだろうが。勘違いするな。お前らのような人間をバカにしているわけではない。俺はあくまでお前ら二人のことを言ってるんだ。悪いことをしたら謝る。そんな簡単なこともできないのか。悪いことをしてねえのに何を謝れって言ってんだよ。それを言うならお前らの方こそ謝れよ。前見てりゃ俺らが走ってることぐらいわかるじゃねえか。この国の道交法においてはほとんどの場合信号は絶対だ。それを無視しておいて自分たちは悪くないだと。そこまで言うんならこのまま警察に連絡する。それで白黒はっきりさせようじゃないか。お前らは悪くないと言い、俺たちはお前らが悪いと言う。このまま話していても拉致が開かない。まさや、俺が警察に連絡する間、そいつらを見張っててくれ。逃げられたら探すのが面倒だからな。はっ、面倒なだけで済めばいいけどな。俺らは逃げるぞ全力で。誰も俺たちのことを知らない場所まで逃げ切ってやる。やってみろ。お前らはマサヤの何を見てきたんだ。そいつがお前らなんかに巻かれるとでも思ってるのか？どうにかして逃げられると思ってるんなら、よっぽど頭が緩いんだな。それに、お前らがどこに逃げようと、俺は追いかけるぞ。そうだな。1ヶ月もあれば、お前らをまたここに連れてこれる。長い時間をかけて築き上げてきたパイプを舐めるな。はあ！そんなでけえ口叩いたところで、そんなのどうせはったりだろ。お前こそ、何にも失うものがない人間の行動力を舐めるなよ。言ってろ。どっちにしろ負け犬の遠吠えだ。まさや、お前の親父も呼ぶからな。俺やマリカに喧嘩を売ったこいつらの最終的な処分は、所属しているトップの人間がすることだからよ。わかりました。まあ結果は分かりきってますが。お前ら、もう少し話の分かるやつかと思っていたし、いつかは俺の気持ちも汲み取ってくれると信じてたが、無駄だったな。あともう少しでお別れだ。それまでは、俺がお前らを逃げられないように見張ってやる。ふざけんなよ。俺らがあんたから逃げられないと思ってんのか？いくら強いって言ったって、こっちは2人、あんたは1人だ。どうあがいたって人数の差には勝てねえんだよ。逃げられると思うんならやってみろよ。どこまででも追いかけてやる。俺だって、お前ら2人を相手にしても負ける気なんかしねえよ。2人が顔を見合わせて走り出した瞬間、マサヤが足を引っ掛けて、2人はそのまま床に強く倒れ込んだ。ほらな、逃げられると思う方が愚かだよ。黙っておとなしくしてりゃ、こんな無駄に痛い思いしなくて済んだのにな。サイレンの音が聞こえるか？お前らを迎えに来たんだよ。取り調べが終われば、俺と親父が迎えに行ってやる。その時に、親父から処分が言い渡されるから、覚悟しとけ。
強く顔面を打ちつけてしまった二人は気絶してしまっていた。到着した警察が二人を連行していく。800万もの金を巻き上げられるところだったと話をしたが、そちらは証拠がなかったので立件できなかったものの、交通事故の罰金を課すことができた。お父さん、あの二人は結局、親父と話し合って破門にすることにしました。そうか。まあ、それが妥当だろうな。もうこの町からは出て行ってるんだろう。はい。かなりきつめに二度と近づくなと言ってあるので、もう来ることはないと思います。わかった。それにしても、最近の若いのは生きがいいのが多いな。お前も大変だろう。まあ、そうですね。手がつけられないようなやつは少ないですが、ああいうタイプは俺も管理がしきれなくて。トップに立つ人間がそんな弱気じゃ、誰もついてこんぞ。すみません。まあいい。俺もお前の親父も、お前に期待していることは変わらん。これからも、しっかり下の面倒を見るようにしなさい。ありがとうございます。努力します。それと、俺はもうそろそろ会社を引退しようと思う。株の大半は、お前とマリカに渡すつもりだ。それって、マリカのこと、頼んだぞ。それに下の教育もな。俺だったから巻き上げられずに済んだが、あんな奴が増えられちゃ困る。わかりました。その期待に精一杯応えていきます。俺は会社を引退し、マサヤとマリカは結婚式を挙げた。これからはのんびり隠居生活を楽しんでいくつもりだ。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。私の名前は水野かな、21歳。高級鉄板焼き屋でバイトする私は、その日大きなトラブルに巻き込まれてしまう。なんだこれ、高すぎじゃねえか。閉店間際、最後の客のお会計をしようとしたとき、客の男がそんなことを言い出したのだ。客の男は20代半ばの2人組。2人ともかなりこわもてだった。高すぎると言われましても、実際にお客様が召し上がった分の料金ですので。私は男にそう告げた。至極まっとうな意見だ。はあ？お前、俺がこんなに食べたって言いてえのか？言いたいというか、実際にそうだったんですけど。ふざけんなよ！俺がそんなに大食いに見えるのか？まあでも実際食べられましたので。とそこで、いやいや、この料金はないわ。これ絶対ぼったくりっすよ。そんなことを言い出したのはもう一人の男だ。ああ、高橋もそう思うか？はい、これは間違いなくぼったくりっす。それ以外考えられないっす。だよな、絶対におかしいもんな。二人でそんなことを言い出す客、めんどくさい。ぼったくりというわけではないんですよ。料金の方はホームページやメニュー表に書かれている料金通りですので、よろしければご確認いただけますか？こちらがお客様が頼まれた分で、こちらがメニュー表に書かれた料金となりますので。とそこで、ごちゃごちゃうるせえな。そんなのどうだっていいんだよ。そんなことを言われてしまう。そっちがぼったくりと言うから確認してあげようと思ったのに。しかし、そんな不満を言えるはずもなかった。とにかく高すぎるって言ってんだよ。こんなの払えるわけがねえだろうが。それは困ります。こちらとしては間違ったことはしておりませんので、お金を支払っていただかないと。なんだお前、そんなに金が大切なのか？はい？金。そんなに意地汚いこと言って恥ずかしくねえのかよ。そうっすよね。若い姉ちゃんがそんな金のことばっかり言うなんてはしたないっすよ。あんなんだよお前。金よりも大切なものがこの世にはあるだろ。夢とか希望とか家族とか。
もっとそういうものを大切にしろや。どういう言い分なのだろう。さすがに私も腹が立ってきた。お客さん、いい加減にしてください。これはお客様が食べられた分の料金です。その分のお金を支払うなんて、子供でもわかるような当たり前のことですよ。しっかりお支払いください。少し強い口調でそんなことを言った私。だが、それがまずかったのだろう。男たちの表情が一気に険しくなった。はぁ？てめえ俺たちのこと舐めてんのか？そうっすよね。これ完全に舐められてますよ。いや、舐めてるとかじゃなくて、当たり前のことを当たり前にやってほしいだけなんですけど。すると、うるせえ！男がそんな怒鳴り声を上げた。そしてまさかの発言をしてくる。小娘が、俺たちを舐めんなよ。俺たちのことを誰だと思ってる？俺たちは坂崎組のヤクザだぞ。なんと男は自分のことをヤクザだと名乗ったのだ。まさかの正体が分かったことで、私は思わず後ずさり。すると、それを見た男はにやりと笑った。ビビらせることに成功したと思ったのだろう。そして、なあ姉ちゃん、痛い目になんて会いたくねえだろ。坂崎組を敵に回してもいいのか？それが嫌だったら、この料金は全部つけて無料にしろ。男はそんなことを言い出したのだ。つけで無料？ああ、そうだよ。こんな理不尽な料金を請求してきた罰だ。つけで無料にするのが当然だろうが。そうっすよね。つけで無料にするなんて楽勝だろ？むしろこれは優しい提案だぜ。本当はこっちに金を支払ってほしいくらいだ。ああ、確かにそうだな。普通のヤクザならつけで無料にするだけじゃ済まねえからな。俺たちはなんて優しいんだろうな。ヤクザとは思えない慈悲深さっすよね。よかったな姉ちゃん。俺たちみたいな優しいヤクザが客で。それが分かったらさっさと決めるんだな。つけで無料にするか、それとも痛い目見るか、どっちにするんだ。そんなことを言われ追い込まれた私。そして私はゆっくりと口を開いた。さっきからつけで無料って言ってますけど、日本語おかしいですよ。その言葉でピタッと男たちの動きが止まる。つけっていうのはお金を一時的に店から借りる形にして後から支払いをすることを言うんですよね。つまりつけは無料ってわけじゃないんですよ。なのでこの場合言うんだったら単純に無料にしろって言うべきです。つけで無料にしろってなると後払いにした上でそれを無料にするっていう二度手間みたいな形になっちゃうんで。ずっと気になっていたことを男たちに伝えた私。男たちは顔を真っ赤にしていた。だがこんなことを言えば当然のように相手を怒らせてしまうわけで。たまふざけんな。男はそんな怒号を上げた。お前俺たちのこと完全に舐めてるだろ。そうだよな。いやでも本当に日本語が間違っていたので。それをこのタイミングで訂正してんじゃねえよ。別に間違ってたとしても言わねえだろ。まあでも間違ったのはお客様ですので。だとしても言わねえんだよ。てかいちいち反論すんな。お前空気読めねえだろ。確かにそれはよく言われます。でも空気は読めなくても日本語は読めるので。反論すんなっつってんだろ。いつまでもいじってきてんじゃねえよ。すると男は顔をぐいっと近づけてきて脅すような口調で言った。てめえヤクザをここまでコケにするってことは覚悟できてんだろうな。そしてバカバカにしてやるや。そう叫ぶと男は拳を振り上げた。やばい。そう思ったその瞬間だった。何してんだ。そんな声を上げたのは裏で片付けをしていたはずのシェフの尾形さんだ。騒ぎに気づきやってきたのだろう。なんだよお前。ここのシェフだ。お前ら何やってんだ。何って、この店がぼったくり料金を請求してくるせいだろ。だからタダにしろって言ってんのにこいつが聞かないから。ぼったくり料金？すると尾形さんは伝票を見て確認する。そしてどこがぼったくりなんだ。普通の料金じゃないか。尾形さんはそう言った。どう見てもぼったくりじゃねえか。何を言ってる。メニュー表にも料金が書いてあるだろう。そんなの知らねえんだよ。男のまさかの言葉にはぁとため息をつく尾形さん。そしてとにかくこんな料金は払わねえ。俺たちは坂崎組のヤクザだ。痛い目見たくなかったら料金をタダにしろ。ヤクザは尾形さんにもそんなことを言い放った。
とそこで、坂崎組？あんたら、坂崎組のヤクザなのか？尾形さんはそんなことを言う。そうだ、なんか文句あんのか？すると、尾形さんはにやりと笑った。そして、坂崎組ってことは、なんだよお前ら。うちの傘下じゃねえか。尾形さんはそんなことを言ったのだ。え？まさかの言葉にそんな言葉をあげ、口をポカンと開けるヤクザ2人。私も似たようなリアクションだった。尾形さん、どういう意味ですか？私は尾形さんにそう尋ねた。ああ、実はね、うちの兄は、尾形組という組で組長をやってるんだよ。それで、坂崎組は、尾形組の傘下ってわけ。つまり、こいつらはうちの兄には絶対に逆らえないってことなんだ。尾形さんからそう言われたが、まだ信じることができない。いつも優しく気を使ってくれる尾形さんのお兄さんがヤクザの組長。しかもたまたまやってきたヤクザが傘下にある組のヤクザだなんてなかなか信じられなかった。そしてそれはヤクザ2人にとっても同じのようで。はあ？お前が尾形組組長の弟？そんなわけねえだろうが。そうっすよね。嘘つくならもっとマシな嘘つけよ。ヤクザたちは全く尾形さんの言葉を信じていない様子だった。なんだ、嘘だと思ってるのか？なんで尾形組の組長の弟がこんなとこで働いてんだよ。ありえねえだろうが。なんでって。別に俺自身はヤクザでもなんでもないからな。兄弟だから、必ずしもヤクザだとは限らないだろ。それにしたって、こんな偶然あってたまるか。たまたま来た場所で、ばったり尾形組長の弟と会うなんてことがあるわけねえだろ。あったんだからしょうがないだろう。もしかしたら、俺たちは赤糸で結ばれてるのかもな。うるせえよ。気持ち悪いこと言ってんじゃねえ。とにかく、俺は信じないからな。全く信じる様子がないヤクザたち。すると、じゃあしょうがないな。そう言い、尾形さんは携帯を手に取った。何するつもりだ？いや、お前らが信じないって言うから、兄貴を呼ぼうと思ってさ。すると、男はにやりと笑った。いいじゃねえか。呼んでみろよ。本当に呼べるんだったらな。その言葉を聞き、尾形さんは早速電話をかけた。相手が電話に出ると、軽く挨拶をして事情を説明している。と、そこで、兄貴。ヤクザたちがこそこそと会話しているのが聞こえてきた。大丈夫なんすかね？もしもあの話が本当のことだったら、めちゃめちゃやばいっすよ。何言ってんだお前。本当なわけがねえだろ。いや、でも、実際に電話かけて誰かを呼ぼうとしてますし。どうせ適当な芝居でもしてんだろ。もしくは、別の人間を呼ぼうとしているとか。別の人間？そうそう。偽物を尾形組長だって言い張って、俺たちを騙そうとしてんだよ。そういうことっすかね。そうに決まってんだろ。じゃなきゃ、こんな偶然あるわけねえ。確かに、あいつ俺たちが尾形組長の顔を知らないはずだから、ごまかせると思ってるのかもしんないっすね。さあ。でも俺たちは、尾形組長を見たことがあるから、偽物だったらすぐにわかる。もしもそうなった場合、嘘をついた罰として、そいつとか、あのシェフとかから金を取ってやればいいんだよ。なるほど。さすがっすね、兄貴。すると、尾形さんは電話を終え、ヤクザたちを見た。10分程度で来るってよ。はあ、ずいぶん早いな。近くにいたんだってさ。そうかよ。じゃあ待ってやるよ。そして私たちは約束の10分間、店内で待ち続けた。すると、邪魔するぞ。そう言いながら、一人の男が店の中に入ってきた。こわもてだが、どことなく尾形さんに似ている気がする。おう、兄貴、悪いね。いいって、ちょうど近くにいたしな。軽妙にそんなやりとりをする二人。兄弟ということは間違いなさそうだ。そして、尾形さんの兄が尾形組の組長だということも本当だったのだろう。なぜなら、ヤクザ二人は驚き、そして怯えた表情を浮かべ始めたからだ。兄貴、あれ、間違いないっすよ。尾形組長っすよ。マジかよ。嘘だろ。と、そこで、尾形組長がヤクザ二人を見る。絡んできた坂崎組の組員ってのはこいつらか？そうだよ。兄貴、見覚えはある？
あるようなないような。まあ、傘下って言っても小さい組だからな。興味もなければ、顔もいちいち覚えちゃいねえよ。そっか。で、お前らどうなんだ？ようやく俺の話を信じれたか？尾形さんがそう声をかけるとビクッと反応する2人。そしてすいませんでした。申し訳ございませんでした。2人はそう言って土下座した。まさか本当に尾形組長の弟さんだとは思わなくて。そうなんです。悪気はなかったんです。悪気はなかったね。そう言うと尾形組長は土下座する2人の前に立った。お前ら、悪気はなかったとか、俺の弟だと思わなかったとか言い訳するけどよ。そもそもがおかしいんじゃねえか？尾形組ではもちろんだが、傘下の組たちも、仇には手を出さないというのがルールで決まっている。仁義を忘れたヤクザってのは、ただのチンピラだからな。なのに、お前らは仇に迷惑をかけた。これはどういうことなんだ？坂崎組の連中は全員、こんなことをしてんのか？いえ。俺たちが勝手にと言いますか。は？組の連中は仇に手を出してないと思います。俺たちがちょっと調子に乗ってやってしまったことで。調子に乗ってやってしまったね。じゃあ、今回が初めてってことか？その問いに答えようと口を開こうとしたヤクザ。しかしその前に尾形組長が口を開く。ちなみに、俺に嘘なんてついたらどうなるかは分かってるよな。お前らの言葉が本当かどうかなんて調査すれば簡単に分かる。そう言われるとヤクザは口を開いたまま停止。目が泳ぎ始めた。どうした？さっさと答えろよ。その言葉で観念したようにヤクザは声を発した。すいませんでした。これまでに何度も同じことをやったことがあります。つまり、何度も店にイチャモンつけて、料金を踏み倒したことがあるってことだよな。その通りです。はぁとため息をつく尾形組長。そしててめえら、ふざけんじゃねえぞ。その場にいた全員がビクッと反応するほどの怒号を尾形組長は上げた。俺はお前らみたいなヤクザ崩れのチンピラが大嫌いなんだよ。てめえが立ち上げた組でもねえのに、組の名前を利用して、偉そうに振る舞うなんていうダサいヤクザは傘下にもしたくねえ。お前らみたいなのが傘下にいるってなったら、尾形組の評判も落ちるんだ。てめえら、それ分かってやってんのか。お前らは、尾形組の看板にも泥を塗ったんだ。てめえら、覚悟しとけよ。ただじゃ済まさせねえからな。ガタガタと震えるヤクザ2人。恐怖で謝罪もできないようだ。なんとか言え。それでも口を開かない2人。すると尾形組長が2人の顔面にそれぞれ拳をぶつけた。2人は床に倒れる。なんだ、声出るじゃねえかよ。2人は震えながら体を起こし、もう一度正座する。そして本当に申し訳ございませんでした。許してください。すいませんでした。泣きながらもう一度謝罪した。するとまあ、とはいえ、今回直接迷惑をかけられたのは俺じゃない。うちの弟たちだ。お前らをどうするかは弟たちが決める。尾形組長はそんなことを言った。で、どうする？ああ、そうだな。とは言っても、俺も多少話したくらいで、そこまで迷惑はかけられてないんだよ。一番迷惑かけられたのは水野さんだから。水野さん、決めていいよ。私ですか？そうそう。ムカついてるでしょ？こいつらに。まあ。私はちらっと2人を見た。すると本当にすいませんでした。なんとか許してください。2人がそう言って泣きついてきた。仕方なく私も口を開く。飲食店で食事をしてその分のお金を払うって当たり前ですよね。なんで支払わないとか言い出したんですか？いや、それは単純にタダ食いしたかっただけというか。じゃあ最初からお金を払う気なんてなかったし、メニュー表の料金もしっかり見てたってことですね。
その上で嘘をついていたと。その通りです。そういうことして恥ずかしくないんですか？小学生でもわかるような当たり前のルールを破るなんて大人がすることじゃないですよ。お金がないんだったら自分の身の丈に合ったものを食べればいいだけじゃないですか。なんでお金もないのに贅沢しようとするんですか？すいません。あなたたちちゃんと働いたことあります？楽に稼いでいるからわからないかもしれないけど、お金を稼ぐのって本当に大変なんですよ。みんな一生懸命働いてるのに、それを適当なケチつけてタダにさせようなんて絶対にやっちゃいけないことなんです。それが分かったら二度とこんなことしないでください。わかりましたか？はい、わかりました。二度とこんなことはしません。まったく。とそこで終わり？尾形組長がそんなことを言ってくる。終わりですけど。なんか、お金を払わせたりとか、ビンタしたりとか、そういうことしなくていいの？そんなことしないですよ。もう私の気は済んだので、あとはお任せします。私のその言葉に拍子抜けしたといった様子で、尾形組長は頭をポリポリとかいた。じゃあお前ら、お咎めなしってことらしいぞ。この姉ちゃんに感謝するんだな。本当ですか？よかった。ありがとうございます。二人はそう言って私に頭を下げてきた。とそこで、ヤクザが尾形組長に申し訳なさそうに声をかける。なんだ？今回の件なんですけど、うちの坂崎組長には内緒にしてもらえたりしませんか？はぁ？お願いします。もしもうちの組長に尾形組に迷惑かけたなんてこと知られたら、俺たちボコボコにされてしまうんです。そうなんです。ボコボコにされるだけで済めばいいですけど、もしかしたら命も危ないかもしれません。ですのでお願いします。うちの組長には秘密にしておいてください。当然ここで食べた分の料金はお支払いしますし、迷惑料も支払わせていただきますので、この店でパシリとして仕事もしますし、尾形組の言うことも何でも聞きます。ですので組長だけに言わないでください。お願いします。二人は声を揃えてそう言い、頭を下げた。なあ、お前ら、すごく言いにくいんだが。その言葉で二人はと顔を上げた。もう遅いんだよ。とそこで、尾形組長。そんな言葉とともに30代後半に見える男性が店に入ってきた。後ろには4人のがたいのいい男たちがいる。この男は誰なのか、その答えはすぐに分かった。ああ、どうも、坂崎組長。この男は私に絡んできた2人のヤクザが所属する坂崎組の組長だったのだ。坂崎組長、なんでこんなところに？一体どうなってるんすか？とそこで尾形組長が口を開く。ああ、悪いな。弟から連絡をもらった時点で、相手が坂崎組の組員ってことは分かってたから、坂崎組長にも連絡を入れといたんだよ。そしたら、私も向かいますって言うから、店の場所を教えておいたってわけだ。そんな、もう手遅れだったのか。そう言い、2人は絶望的な表情を浮かべた。本当に、この度は申し訳ございませんでした。坂崎組長はそう言いながら、尾形組長に向かって土下座した。一緒に来ていた4人の男たちも土下座して頭を下げる。坂崎組長、うちのルールはご存知ですよね。それをあんたのとこの組員が破った。しかも、俺の家族に迷惑をかけたときたら、そりゃこっちも黙っていられないんですよね。あんたのとこの組員はこんな奴らばっかりなんですか？いえ、そんなことはないのですが、まあ、今のは冗談ですよ。この二人から他の組員はしっかりルールを守ってるはずだと聞いています。でもね、この二人が問題を起こしたというのはあんたの責任でもある。何せあんたは組を束ねる組長なんだから。おっしゃる通りでございます。だからしっかり部下たちの指導よろしくお願いしますよ。俺たちの方はもう話がついてるんで、こいつらに何かしようとは思ってませんから。かしこまりました。こいつらのことはうちで厳しく処分させていただきます。
尾形組長との話を終えると、坂崎組長は立ち上がった。そして、お前ら鬼のような表情を浮かべながら、そんな言葉を叫ぶ坂崎組長。組長、許してください。お願いします。許してくださいだと？ふざけるな。尾形組長のご家族に迷惑をかけるなんて、とんでもないことをしてくれたな。しかも、うちの組の名を語って仇を脅すなんて、絶対にやっちゃいけねえことだと分かってたはずだ。そんなことをすれば、どういう目に遭うかも分かってたはずだろ。分かってはいたんですが、今日だけなぜか気が大きくなってしまって、本当にそうなんです。今回だけたまたまのことで。と、そこで。いや、さっきは何度も同じようなことをしたことがあるって言ってましたよ。尾形組長からの密告。あっという表情を浮かべるヤクザ2人。思わず嘘をついてしまったのだろう。そして坂崎組長はというと、てめえら、今俺に嘘をつきやがったな。怒り心頭といった様子。完全にブチギレている。坂崎組長は鬼の形相で正座する2人に近づいていった。組長、すいません。思わず嘘をついてしまっただけで。すると、拳を振り上げた坂崎組長は、その拳を思いっきり2人の顔面に叩きつけた。2人は顔を押さえながら床を転げ回る。この程度で済むと思うなよ。そう言って、もう一度拳を振り上げる坂崎組長。すると、ストップ。尾形組長がそう言った。ピタッと動きを止める坂崎組長。坂崎組長、その二人をどうしても構いませんがね、ここは弟の店なんですよ。ですので、続きは組に帰ってからってのはどうですか？坂崎組長は、はっと何かに気づいたような表情を浮かべ、頭を下げる。そして、そうですね。大変申し訳ございませんでした。続きは、うちの事務所でやります。そう言った。お前ら、連れて行け。坂崎組長のその言葉で、一緒に来ていた男たちが2人を連れて行く。組長、お願いします。助けてください。二度とこんなことやりませんから、絶対にしないと約束しますから、お願いします。2人は最後までそう叫び続けたが、坂崎組長が耳を貸すことはない。そして2人は男たちに連れられて行き、店を出て行った。それでは、私も失礼させていただきます。後日、改めて謝罪させていただきますので。いや、もういいですよ。ここでケリはついたんですから。それに、こっちはそこまで気にしていないので。あと、奴らがやったことは最悪のことですが、まあ、誰かに手を挙げたとか、そういうことではありません。ルールを破ったことは大問題ですが、命という対価を支払わなければいけないほどでもない。そのあたり、冷静に判断してやってください。わかりました。では、失礼します。そう言い、坂崎組長も店を出て行った。男たちに囲まれていろいろなことがあったが、これで全ての問題が解決。私はようやくほっと胸をなで下ろすことができた。それから数分後、私たちは3人で話をしていた。どんな話かというと、いやー、かっこよかったよね。女の子なのに、ヤクザ相手にビシッと言ってさ。ああ、確かに。あれはすっきりしたね。なぜだかわからないけど、さっきのやりとりを私は2人に褒められていたのだ。もうやめてくださいよ。恥ずかしいです。と、そこで。いやいや、本当になかなかできないことだよ。どう？水野さんだっけ？うちの組に来ない？まさかの尾形組からのスカウト。もちろん冗談だと思うが。お断りします。一応しっかり断っておいた。そうか、残念だな。そりゃそうだよ。だって水野さんには自分で店を持つっていう立派な夢があるんだから。その言葉の通り、私には自分で店を持つという夢がある。ここでバイトしているのも修行の一環だ。おお、そうなのか。まあ、俺は料理のことはわからねえが、なんとなく君ならその夢を叶えられそうな気がするよ。ありがとうございます。店出したら立ち寄らせてくれ。開店祝いの花くらい出すからさ。
じゃあ、尾形さんがいつか出す店の予約第1号ということで。お、それいいね。じゃあ、そういうことで頼むよ。尾形さんが何を根拠に夢を叶えられそうと言ってくれたのかはわからないが、その言葉は私の自信になった。私はこれから店を出すという夢に向かって懸命に努力していこうと思う。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。私の名前は倉橋紗理奈、42歳、高級料亭を経営している。しかしその日困ったことが。その日40人分の予約が入り、店は貸し切りとなっていたのだが、予約の時間を過ぎても客が誰一人姿を見せなかったのだ。そこで私は予約を取った木下という男性に電話をかけることに。すると、今日は行けなくなった。キャンセルだ。そんなことを言われてしまった。でしたら、キャンセル料の80万円を支払っていただくことになりますが、当日キャンセルとなった場合、キャンセル料金が発生することは事前に説明してある。だが、はぁ？なんで食ってもいねえのに金払わなきゃいけねえんだよ。男はそんな怒声を上げてきたのだ。事前に当日キャンセルとなった場合、キャンセル料金が発生することはお伝えしておいたはずですが。ああ、そんなことを言っていたかもな。でしたら、キャンセル料金を支払っていただかないと困ります。そんなの知らねえんだよ。それにそんな大金、払えるわけねえだろうが。男はめちゃくちゃなことを言ってきた。予約が入れてあったため、食材はすべて仕入れてある。今更他の客を見つけることもできないため、キャンセルとなってしまえば全てが無駄になってしまうだろう。そうなれば80万円分が水の泡。店の経営を揺るがすような大問題だ。だからこそ私も譲るわけにはいかなかった。お客様、今回のキャンセルは笑って済ませられるようなものではないんですよ。もしも支払われないということであれば、こちらも弁護士を立てるなど、それなりの対応をさせていただきます。おいおい、たかが予約をキャンセルしただけで弁護士なんて随分な話だな。こちらからすれば店の経営にも関わる問題です。経営なんてのはお前らの問題だろ。お前らの稼ぎが悪いから客が一度キャンセルしたぐらいでそんなことになるんだよ。お前らが普段努力してないことが原因のくせに、それを客のせいにしてんじゃねえよ。腹の立つ客だ。私もどんどんイライラしてきた。お客様がご自身で予約されたんですよね。でしたら、その責任を負うのが筋です。偉そうに説教してんじゃねえ。てめえ客を何だと思ってんだ。お金を支払わない方は客ではありませんよ。客じゃねえんだったら、金も支払う必要がねえじゃねえか。そんなへりくつは通用しません。お客さん、いい加減にしてくださいよ。私のそんな言葉に男もイラッとしたのだろう。声のトーンが低くなった。はぁ？てめえなんだその口の利き方は。こちらは払って当然のお金をお支払いくださいと言ってるんです。それを子供のような言い訳で逃げようとするからこんなことを言われるんですよ。ご自身の態度と幼稚なへりくつを自覚されれば、このような口の利き方をされて当然だということも理解できるはずですが。すると、てめえ、舐めてんじゃねえぞ！男は電話の向こうで怒鳴り声を上げた。そして、まさかの発言をしてきた。俺は倉橋組のヤクザだぞ！ババアのくせに調子に乗んな！痛い目合わせてやろうか！なんと男は自分が倉橋組のヤクザだと言ってきたのだ。倉橋組のヤクザ？ああ、そうだよ。しかも若頭候補だ。俺が指示を出せば、うちの組員がお前の店を襲うだろうよ。そうなれば、お前はおしまいだ。おしまいね。私はのんきにそんなことをつぶやく。てめえ、倉橋組を舐めてんのか？なんでそののんきな態度は？のんき？
そうですか？その態度がのんきろって言ってんだよ。てめえはヤクザのことなんか何も知らねえからそんな態度でいられるのかもしんねえが、倉橋組の恐ろしさは本物だぞ。同業のヤクザでも倉橋組の名を聞けば逃げ出すぐらいだ。ああ、知ってますよ。倉橋組がかなり巨大なヤクザ組織だってくらい。実は私、倉橋組についてはかなり詳しい。だからこそ、こんな舐めた態度でいられるのだ。だったらその態度おかしいだろうが。なんだお前、俺が嘘をついてるとでも思ってんのか？いえいえ、思ってませんよ。倉橋組の若頭候補なんですよね。わあ、すごいすごい。てめえ、完全に舐めてんな。ざけんじゃねえ。本当にうちの組の連中引き連れて、お前らの店を襲うからな。当然、お前も誰じゃ済まねえ。キャンセル料ぐらいでぐちぐち言わなきゃよかったって後悔させてやるよ。後悔させられますかね。あなたごときが私のことを。調子に乗ってんじゃねえ。だったら地獄見せてやるよ。今すぐ組員連れてお前の店に行ってやる。あら？キャンセル料を払ってくれるってことですか？ちげえや、ボコボコにしてやるって言ってんだよ。お前、本当に危機感のねえやつだな。これだからヤクザの怖さを知らねえ堅気の人間は困る。自分の言動のせいでどういうことが起こるのか、まるで分かっちゃいない。まるで分かっていないっていうのは、あなたの方じゃないですか？はあ？何も分かってないのはあなたの方ですよ。もっと自分の言動を改めた方がいいんじゃないですか？自分で予約をしておきながら、当日になったら店にやってこない。それで店に損害を与えたのに、その責任も取ろうとしない。挙句の果てに自分はヤクザだと言い出して脅しをかける。こんなこと許されるはずがないでしょう。許されるんだよ。なぜなら俺はヤクザだからな。弱い奴は弱い奴に逆らえない。それが自然の摂理だろ。お前らみたいな一般人はヤクザに媚びへつらって言うこと聞いておけばいいんだよ。そうやって賢く生きるのがこの世界の生き方だ。お前みたいな奴は一瞬で消される運命にあるんだよ。さて、どうですかね。調子に乗るなバーバー。今から向かうからな。散々男を挑発してしまったが、もう十分だろう。真実を知らない男が強い言葉ばかり吐くのを聞いていると、なんだかかわいそうにも思えてきた。そのため、私は男に真実を伝えてあげることにした。ここにいらっしゃるんですか？でもね、店にヤクザなんて来られたら迷惑なんですよね。今更押せんだよ。謝っても許してやんねえからな。そうですか。じゃあ、組長と話し合いましょうか。私がそう言うと、男の言葉がピタリと止まった。そして、はぁ？そんな間の抜けた声を上げる。組長と話す？てめえ何言ってんだ？だから、あなた倉橋組ですよね。その倉橋組の組長と話すと言っているんですよ。すると、お前ごときが組長と話せるわけねえだろうが。うちの組舐めてんじゃねえぞ。男はそんな風に怒号を上げた。でもあなたじゃ話にならないじゃない。いつまで経ってもお金を払う気配はないし、脅しまでかけてくる。だったらあなたの組の組長にしっかり話をして、あなたがお金を払うように言ってもらわないと。だから、お前ごときが組長と話せるわけねえだろっつってんだろ。それとも、俺に引き合わせてほしいなんてお願いするんじゃねえだろうな。お前のお願いなんざ聞かねえよ。そんなことしなくても大丈夫。電話一本かければ会えるんだから。はぁ？だって、弟だもの。その言葉で男の言葉が止まった。今、なんて言った？弟だって言ったの。倉橋組の組長、倉橋宗介は私の弟なのよ。
実はさっきからこの男が言っている倉橋組というのは、もともと私の父親が立ち上げた組だ。しかしある日父が他界。そして組を引き継ぐ形で次の組長になったのが私の弟。私はヤクザにはならず、弟がヤクザであることを隠しながら高級料亭を経営しているのだ。その真実をようやく男に伝えた私。すると、お前がうちの組長の姉貴？そんなわけねえだろうが。男は全く信じなかった。まあ、それが当然かもしれない。じゃあ、これだったらどう？倉橋組の組長には、右の目尻にほくろがあるでしょ？まあ、あるけどよ。唇が薄くて目が大きい。髪型はオールバック。組長の顔を知ってるからといって、弟だって証明にはなんねえだろ。顔見知りなだけかもしれねえんだから。じゃあこれはどう？弟には左胸に大きな傷がある。本人は格好がつかないから、ヤクザとの抗争で刺された傷ってことにしてるけど、本当は当時付き合ってた彼女に浮気がバレて、切れた彼女に刺されちゃった傷だって話。その話は、うちの組の中でも知っている人間が限られている話。え？まさか、本当に？だから言ってるじゃない。倉橋組の組長は、私の弟だって。そういえば、組長のお姉さんは料亭をやっていると聞いた気がするな。男はつぶやくようにそんなことを言った。これで信じた？私があんたの組の組長の姉だってことに。信じたよ。そう。じゃあ今から弟に電話かけるわね。木下という男に脅されているって。すると、ちょっと待ってくれ。弟は慌てたような口調でそう言った。頼む！組長には今回の件、秘密にしておいてくれ。頼む？秘密にしておいてくれ？あんた、なんか随分上から目線じゃない？すいません。お願いします。組長には黙っておいてください。嫌に決まってるじゃない。何言ってんのあんた。そこをなんとか。じゃああんた、キャンセル料を払うってことよね。今すぐここに払いに来るってこと？いや、それが、お金がなくてですね。その言葉にカチンと来てしまう。はぁ？あんたお金は払わない。組長には言うな。そう言ってるってこと？なんで私がそこまで譲歩しなきゃいけないのよ。それはその通りなんですが。そもそも、なんであんた予約しといてお金がないのよ。もともと来るつもりだったんだから、お金はあるはずでしょ？いや、それが、お金を払うはずだった人が来れないということになってしまって。だったらその人にキャンセル料を支払わせなさいよ。それも言いにくくて。知らないわよ、そんなの。なんであんたが言いにくいからって、その損害を私が背負わなきゃいけないのよ。おっしゃる通りです。じゃあ、時間はかかるかもしれませんが、少しずつ払いますので。少しずつっていくら？月に2万程度なら。話にならないわよ。もういい。弟に電話しなきゃいけないから電話切るわよ。私がそんなことを言うと、男は大慌てで私を止めた。ちょっと待ってください。お願いします。組長にバレたらやばいんです。組長のお姉様にこんな迷惑をかけたことを知られたら、ボコボコにされてしまいます。お願いです。見逃してください。声を震わせながらそんなことを言ってくる木下。しかし、それでも私は木下のことを許すことはできなかった。とはいえ、チャンスはあげてやってもいいかもしれない。じゃあ、ゲームをしましょう。ゲーム？そう。私は今から車で倉橋組の事務所に向かう。そして弟に会ったら、あなたがやったことをすべて話すわ。だから、私が事務所に到着する前に、私のことを止めてみなさいよ。そうしたら考え直してあげるかもしれないわよ。本当ですか？ええ。わかりました。よし。じゃあ、スタート。
そう言うと、私は電話を切った。そして店のことは従業員たちに任せ、すぐに店を出る。車に乗り、弟の事務所がある場所まで私は車を走らせた。数十分後、事務所の近くの駐車場に車を止め、私は事務所に向かっていた。人通りの少ない夜道を歩き、事務所がある雑居ビルの前に到着。そして中に入ろうとしたその時、すいません。男にそう声をかけられた。木下だろう。はい。先ほど電話で話をしていた料亭の倉橋さんでしょうか。私は薄く笑みを浮かべながら口を開く。ええ、そうよ。よくわかったわね。私がさっき話してた相手だって。まあ、この時間にビルに入っていく女性なんてそういないので。なるほど、それもそうね。すると木下は突然その場で土下座する。そして、先ほどは大変失礼しました。まさか組長のお姉様だったとは知らず、申し訳ございませんでした。時間がかかっても必ずお金は支払います。ですのでどうか、組長には秘密にしておいてください。お願いします。木下は懇願するようにしてそう言った。時間がかかってもお金は払うなんて言われてもね。うちの経営も大変なのよ。そんなに長い時間待ってられない。今すぐにでも払ってもらわなきゃ困るわよ。しかし、手元に金がなくて。じゃあ無理ね。あなたが出した損害なんだから、その分の報いを受けなさい。そうして私が歩き出そうとすると、ちょっと待ってくださいよ。木下が叫ぶようにそう言って私を止める。話が違うじゃないですか。話が違うってどういうことよ。ですから、先ほどの電話では、あなたを止めることができたら許してくれるという話だったじゃないですか。あら、何を勘違いしてるの？私はあなたが私を見つけて止めることができたら考えてあげるって言っただけ。で、言葉の通り、しっかり考えてあげたじゃない。その上で出た結論が無理だってこと。そんな。愕然とした表情を浮かべる木下。私はそんな木下に顔を近づけ口を開く。当たり前じゃない。私があなたを許す理由なんてないわ。なんで私がそんなことをしなきゃいけないのよ。まあ、弟さんの組の若頭候補だから、多めに見てあげる的な。ふざけるんじゃないわよ。自分勝手なことばかり言わないで。そもそも私、あなたみたいな人間が大嫌いなのよ。ヤクザであることを利用して、相手を騙すなんて校則にも程がある。そんなことがこの世界で通用するとでも思ってるの？私にそんなことをやったってことは、あなた、今までも他の人に同じようなことやってるんでしょ。今回、その報いを受ける時が来たの。どうしても許してほしいんだったら、組長本人に言って許してもらいなさい。それをせずに、私に黙っていてほしいなんてお願いすること自体が姑息なのよ。その言葉を聞いた木下はうつむいてしまった。もう反論はないだろう。そう思って歩き出そうとしたのだが、お願いします！許してください！まだ木下はそんなことを言う。あまりにもしつこい。じゃあ、こういうのはどうでしょうか。俺がお姉様の料亭でただ働きをします。それで許してください。舐めてるの？うちの仕事はあんたみたいな素人に務まるような仕事じゃないわよ。あんたなんかがいても邪魔になるだけよ。だったら、男を紹介します。何私がモテない前提で話してるのよ。男なんていらないし、欲しいんだったら自分で探すわよ。じゃあ、俺がお姉様の夜の相手をしてあげるっていうのは、一番いらないわよ。さっきからあんた、私を怒らせるようなことしか言わないわね。何？私を怒らせたいの？許してほしいんですけど。だったら全部が逆効果。もう二度と喋らないで。と、そこで。一体何やってるんだ？そんな声とともにビルの中から姿を現した男が。その男とは、倉橋組の組長。つまり私の弟だ。
組長。おお、木下。お前か。なんかうるせえから、何事かと思って出てきちまったよ。やっほー、宗介。あれ、姉ちゃんなんでこんなところにいるんだ？てか、何？二人は知り合いなのか？わけがわからないといった様子の弟。事情を説明したいところだが、それをすれば修羅場を迎えることになるだろう。それを考えれば、人に見られるかもしれない場所では話をしない方がいい。宗介、中に入れてもらえる？3人でじっくり話したいことがあるから。ああ、わかった。そして私たちは3人で事務所に上がった。組長室に入り、私と弟はソファーに座る。木下は立ったままだった。で、話って何？弟がそう言ったので、私は口を開こうとしたのだが、いや、違うんです。木下が割り込んできた。組長、今回のこれはですね、偶然と言いますか、事故と言いますか、そういうようなことが起きてしまってですね。あ？何言ってんだお前。もっとわかりやすく話せ。ですので、まあ、お姉様と俺とで、ちょっとした勘違いがありまして、それで少し言い争うようなことになってしまったのですが、よく話せば分かってもらえる話だと思うんです。組長の手を煩わせるような話ではないので、気にしないでいただいた方が、みんなのためになると言いますか。いいいよ。もうここまで来たんだし、全員揃ってるんだから、今話した方がいいだろう。それに、姉ちゃんが関わってる話なら、俺も知っておきたいし。冗談とかじゃなくてですか？なんで俺がこのタイミングで冗談言うと思ったんだよ。てかお前、さっきからうるせえぞ。少し黙ってろ。はい。で、何があったんだ？そう聞かれたので、私は料亭で起きたことをすべて弟に話した。木下が予約を入れたのに店にやってこなかったこと、キャンセル料金を支払わないと言い出したこと、脅しをかけられたこと。すると、木下、てめえ何やってんだ？弟はそんな怒号を上げた。すいません、組長。すいませんじゃねえんだよ、てめえ。俺の家族に迷惑かけるなんて、いい度胸してんな。違うんです、組長。知らなかったんです。知ってたかどうかなんて関係ねえんだよ。俺の家族に迷惑かけたって事実が問題なんだ。すいません。お前が予約を入れて店に行けなくなったんだよな。で、事前にキャンセル料金の説明も受けていた。だったらお前が金を払うのが筋だろうが。ヤクザが筋の通らねえダッセーことしてんじゃねえぞ。しかも、うちの組の名前を使って一般人を脅すなんて。てめえ、それがうちの組の品位を落とす行為だって分かってんのか？組の看板に泥を塗ったんだぞ。すいません、組長。お金がなくて。そうするしかなくて。金がなかったんだったら謝るのが筋だろうが。その上でどうやって支払っていくか相談するもんだろ。なのに、お前は姉ちゃんを脅した。おい、木下。お前、俺が筋を通さない奴が大嫌いだってことを知ってるよな。その上でお前はこんなことをやったってことは、完全に俺のことをバカにしてるってことだぞ。そうだろ。違うんです、組長。ちょっとしたボタンの掛け違いで。適当なこと言ってんじゃねえぞ。その言い訳もさっきから腹立つんだよ。すいません。そう言うと、木下はシュンと小さくなった。悪かったな、姉ちゃん。うちの組員が。金の方は俺が立て替えておくから安心して。そういうことなら大丈夫よ。でもさ、こんな奴が若頭候補ってのはどうかと思うわね。だって、どう考えたってこいつ、人の上に立つような人間じゃないでしょ。私がそう言うと、弟はきょとんとした顔をしていた。若頭候補って何の話だ？いや、この人が言ってたのよ。自分は若頭候補だって。すると弟は木下に向き直る。お前、
自分のことを若頭候補だと思ってんのか？いや、そのくらい言っておいた方がビビらせられるかと思って。お前、本当にどうしようもねえな。だったら若頭だって言えばいいのに、それを言う度胸はないなんだな。弟は完全に呆れ返った様子だった。てかお前、高級料亭で40人分の予約って、本当は誰と行く予定だったんだ？代わりに払ってくれるはずの人がいたんだろ。何気なくそんなことを聞いた弟。すると、明らかに木下は焦った様子を見せた。怪しい。そして、そう思ったのは私だけではなかったようで。てめえ、まだ何か隠してんな？弟がそう言った。おい、携帯出せ。なんでですか？お前に聞いても正直に言わなそうだからだよ。さっさと出せ。そう言われて、しぶしぶといった感じで木下は携帯を出す。弟はロックを木下に解除させると、中をチェックし始めた。そしてしばらく経つと、なるほど。そういうことだったが。弟はつぶやくようにそう言った。木下はブルブルと震えている。何があったの？私がそう聞くと、弟からはまさかの答えが。こいつ、組を移るつもりだったらしい。移るってどういうこと？島田組っていう組があるんだが、こいつはうちを辞めてそこに行くつもりだったようだ。それで今日は接待も兼ねて、島田組の組長や幹部たちと食事をする予定だったんだが、向こうでトラブルがあったらしく中止になったそうだ。だよな。はい。食事会の時に俺の知り合いの社長も紹介する予定で、その社長が料金を支払う予定だったんですが、中止になったから払えなくなったってわけか。その通りです。はぁと大きなため息をつく弟。そのため息に木下はビクッと反応していた。木下。はい。うちを辞めたいんだったら勝手に辞めろ。と反応する木下。意外な言葉だったのだろう。別にお前がうちを辞めても何の支障もない。足手まといが減ることを考えりゃ、むしろラッキーだ。そんなひどいこと言わなくても。だがお前、うちのルールは分かってるよな。うちを抜けたいんだったら、500万支払え。あと、俺が肩代わりする今回の料亭のキャンセル料を加えれば、580万だ。そのルールは分かってるんですが、どうしてもお金がなくて。安心しろ。そんなお前にいい仕事を紹介してやるから。その言葉で木下はぎょっとする。まさか。木下、お前明日からマグロ漁船に乗れ。悪い予感が当たったというように頭を抱える木下。ちょっと待ってください。それだけは勘弁してください。木下は涙声になっていた。相当嫌なのだろう。これは決定だ。それに今回の処罰の意味もある。取り消すことはない。そんな、マグロ漁船なんて命の危険もあるじゃないですか。自業自得だろ。俺の家族に迷惑かけといて、このくらいのことで済ませてもらえるんだ。むしろ感謝してほしいぐらいだがな。このくらいのことって。じゃあどうする？まさか金を払わないで逃げようって言うんじゃないよな。それでもいいぜ。俺たちから本当に逃げられると思ってんだったらよ。いや、すいません。マグロ漁船、行かせていただきます。むしろ行きたいです。物分かりがいいようで助かるよ。姉ちゃんもそれでいいか？私はお金が戻ってくるんだったら、なんだっていいよ。クールだな、姉ちゃんは。よし。じゃあこれで話は終わりだ。まさかのトラブルに巻き込まれた私。しかし、これでようやく全てが解決したのだ。それから10分後、私は弟と事務所で話をしていた。木下はもう事務所を後にした。うちの組員が迷惑かけて悪かったな。
そんなことを何度も言ってくる弟。大丈夫だと言っているのだが、謝らないと気が済まないのだろう。宗介が謝る必要なんてないから。悪いのはあの木下って男一人だけなんだし。それに宗介はお父さんの組を守ってくれたんだから。むしろ私がお礼を言わなきゃいけないくらいだよ。実は私たちの両親が亡くなった時、私が組長になろうと思っていた。お父さんが亡くなったことで幹部たちが組を離れてしまい、組を引き継ぐ人間がいなかったからだ。たくさんの組員がいる組を潰すわけにはいかないと思い、私はそう決意したのだが、姉ちゃんには自分の店を持ちたいっていう夢があるだろう。組のことは俺に任せて、姉ちゃんは自分の夢を叶えて。弟がそう言ってくれたことで、私はその後、自分の夢を叶えることができたのだ。宗介、本当にありがとね。私が弟にそう伝えると、弟は照れ笑いを浮かべた。優しく頼りになる弟。あの時支えてもらったように、今度は私が弟を支えられるようになりたいと思う。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。私の名前は飯島瑞穂、29歳。その日、私は車で帰宅し、家の近くの駐車場に車を止めた。しかし、そこで面倒なことが起こる。車を降りると、おー、姉ちゃん、かわいいね。一緒に飲もうぜ。男にそう声をかけられたのだ。パッと目をやると、そこには3人の男がいて、あたりにはお酒の空き缶が散らばっていた。どうやら駐車場に座り込んで酒盛りをしていたようだった。いや、結構です。私は男からの誘いを冷たく断った。だが、そんな固いこと言うなって、酒やるからよ。さあ、俺たちと飲める機会なんざそうそうねえぞ。さっさとこっちに来いって、ほら。男たちは口々にそんなことを言ってくる。めんどくさい。そもそもこんなところで酒盛りするのやめてもらえます？近所迷惑なんですよ。私はイラッとしたこともあって、少し強い口調でそう言った。だが、は？てめえなんだその態度。男たちを怒らせてしまったようだ。いや、だってそうですよね。ここは駐車場ですよ。お酒を飲んでどんちゃん騒ぎするような場所じゃありません。近くには家もたくさんあるし、こんな夜遅くに騒いでたら迷惑になるっていうのがわからないんですか？全然わからねえな。どこら辺が迷惑なんだ？答えてみろよ。あなたの言動、顔、存在、すべてが迷惑なんですよ。迷惑じゃないところを見つける方が難しいくらいじゃないですか？おいおい、言うじゃねえか。ここで騒ぐことが迷惑かどうかわからない人には、これくらいのこと言わないと伝わらないでしょ。すると、てめえ、いい加減にしろよ。男はそう言って怒りの表情を浮かべた。そしてまさかの発言をしてくる。調子に乗ってんじゃねえぞ。てめえ、俺たちのことを誰だと思ってんだ。俺たちは、沖田組のヤクザだぞ。なんと、男は自分たちのことをヤクザだと言い出したのだ。しかもこの方は沖田組の組長だからな。姉ちゃん、とんでもない相手に喧嘩売ったもんだな。男たちはそんなことを言って睨みを聞かせてくる。だが、ヤクザなんだ。すごいすごい。私はそんなことを言った。実は、ある事情によって、私はヤクザのことが全く怖くない。しかし、そんな事情を知らない男たちは当然のように怒った。なんだてめえ、その口の聞き方は。俺たちはヤクザだって言ってんだろ。さっき聞いたよ。そんなに何回も言わなくても分かってるから。だったらその態度おかしいだろうが。なんで？だったらどんな態度取ってほしいの？それはお前、もうちょっと、ヤクザなんですか？怖いみたいな感じでやれよ。何それ？ダッサ。こういうのにダサいとかないんだよ。てめえ、俺たちのこと舐めてんだろ。いや、ほんとそうっすよ。組長、俺たち完全に舐められてます。こんな小娘に舐められるなんて許しちゃダメっす。俺たちのプライドにかけて、きっちり目に物見せてやりましょ
そうだよな。このままじゃ、沖田組の名を汚すことになっちまうからな。名を汚すって、もう十分汚れてるじゃない。なんだと？てめえもう一回言ってみろ。十分汚れてる。もう一回言ってんじゃねえよ。沖田組を舐めんじゃねえ。舐められるようなことしてるじゃない。駐車場で酒盛りするヤクザなんて聞いたことないわよ。ヤクザだったらもうちょっと高級な店とかクラブとかそういうところで飲みなさいよ。こんなところでコンビニで買ってきたお酒で酒盛りするなんて大学生じゃないんだから。沖田組はどんだけお金ないのよ。貧乏ヤクザじゃない。私のその言葉で男は顔をあからめた。恥ずかしいところを疲れたのだろう。うるせえよ。今日はたまたまここで飲んでただけだ。たまたまこんなところで飲むヤクザがどこにいるのよ。ヤクザだって色々大変なんだよ。もうちょっとこっちの苦労には配慮しろ。なんで私があんたたちなんかに配慮しなきゃいけないのよ。優しくしてほしいんだったら人に迷惑かけるような場所で飲むんじゃないわよ。うっとつぶやき口ごもるヤクザ。反論の言葉を失ってしまったようだ。すると、兄貴、口で勝負してちゃ勝てないっすよ。そうだよな。力で勝負しましょう。相手は女なんですから。わかった。そんなことをこそこそと話し始めるヤクザたち。そして、お前さっきからうるせえんだよ。俺たちのこと舐めてんだったらボコボコにしてやろうか。突然、男はそんなことを言い出した。口じゃ勝てないから、今度は力でって。本当に野蛮ね。うるせえよ。ごちゃごちゃ言ってんじゃねえ。俺たちに逆らったらどうなるか、しっかり分からせてやるよ。それが嫌だったら、俺たちと一晩過ごすか？あんたの度胸に免じて、今夜抱いてやってもいいんだぜ。そしたら許してやるよ。あんたたちに抱かれたとしたら、それは人生最大の汚点ね。偉そうにしてんじゃねえぞ。どれだけ強がっても、男3人に力じゃ勝てねえだろ。女一人を男3人で屈服させようなんて恥ずかしいと思わないの？思わねえな。お前の泣き叫ぶ顔が見れるんだったらな。すると、男たちはじりじりと私に近づいてきた。私は、はぁ、と大きなため息をつく。本当にどうしようもない男たちだ。そして、もう少し想像力を働かせることはできないの？私はそんなことを言った。は？想像力？突然何の話してんだお前。兄貴、こいつビビってるんすよ。それで適当な話して話をそらそうとしてるんじゃないっすか？ああ、なんだ。そういうことか。お前、今更ビビったのかよ。このタイミングでビビるんだったらもっと早くビビってるでしょ？本当に想像力がないんだから。うるせえんだよ。てめえ、さっきから俺たちのこと見下しやがって。いい加減にしろよ。それは、あなたたちに問題があるからよ。想像力のなさのせいで、自ら危険に足を突っ込んでるんだから。はあ？危険に足を突っ込んでる？お前、さっきから何言ってんだ？だからね、私がヤクザ3人に対して、これだけ堂々と毒を吐いていることを考えれば、何か裏があるんじゃないかって考えるのが普通じゃないのって言ってるの。裏？そう。ヤクザに立てついても問題ない理由がそこにはあるってことよ。私は大きなため息をついて男たちを睨みつける。そして口を開いた。あなたたち、飯島組って知ってる？飯島組の名を出すと、男たちの動きがピタリと止まった。飯島組。そうつぶやき、3人は目を合わせる。飯島組だったら当然知ってるよ。なあ。そうっすね。ここら辺で一番大きな組っすからね。ここら辺のヤクザだったら全員組長の顔もわかるくらい有名っすよね。そうでしょうね。こんなところで酒盛りするような小さな組からすれば雲の上の存在でしょ？まあ、確かにそうだが、それでお前、なんで飯島組を知ってるかなんてことを俺たちに聞いてきたんだ？男たちも嫌な予感を感じているのだろう。固唾を飲んで私の次の言葉を待っている。そのため私は彼らにとって絶望的な真実を教えてあげることにした。私が飯島組の話をした理由はね、私の旦那が飯島組の組長だからよ。
その言葉に、はぁと声を上げる男たち。ちょっと待て。ってことは、お前は、飯島組組長の妻ってことか？そう言ってるじゃない。なんでそんな人間がこんなところにいるんだよ。いや、なんでって、家がすぐ近くだからよ。ちなみに、家に行けば旦那もいるわよ。私の言葉を聞き、ごくりと唾を飲む男たち。だが、お前が飯島組組長の嫁？そんなわけねえだろ。男はそう言い、私の言葉を信じようとしなかった。さすよね。たまたまここで出会った相手が、そんな大物の嫁だなんて、そんな偶然あるわけないっすよ。どうせ俺たちをビビらせるためについた嘘っすよ。そういうこと言えば、逃げられるとでも思ってるだけっすよ。だよな。おい女。俺たちがそんな嘘に騙されるとでも思ってんのか。バカにすんなよ。嘘じゃないわよ。じゃあ証拠見る？おお、見せてみろよ。ただし、半端な証拠だったら、お前どうなるか分かってんだろうな。はいはい。私はそう言い、スマホを取り出す。そして、はい、これ見て。男たちに画面を見せた。すると、嘘じゃなかったのか。マジかよ。そこに映し出されていたのは、私と旦那のツーショット写真。男たちは旦那の顔を知っているようだったので、これを見せれば証拠になるだろうと思ったのだ。実際にその効果は抜群だった。じゃあ、ちょっとマジだったじゃないですか。どうするんすか、組長。お前らが嘘だとか言うからじゃねえか。俺は最初ちょっと信じてたのに。ちょっと、俺らのせいにしないでくださいよ。そもそも、あの女に最初に絡んだのは組長ですからね。うるせえよ。お前らも楽しそうだったじゃねえか。それは、組長が楽しそうだったからじゃないっすか。俺たちは仕方なく付き合ってたんすよ。そうっすよ。そうしないと組長、お前らノリ悪いなって言って怒るじゃないっすか。俺がそんな小せえことで怒るとでも思ってんのか。実際怒るじゃないですか。仲がいいのか悪いのか、談笑してるのか、小競り合いをしているのかわからないが、私は男たちの話に付き合うつもりはなかった。そこで、じゃあ、お待ちかねの旦那を呼んでくるわね。そう言って、私はスタスタと歩き出す。すると、ちょっと待ってください。男たちはそう言って全力疾走。私の前に踊り出た。そして土下座しながら、すいませんでした。今回の件、なかったことにしてください。男たちはそんなことを言ってきたのだ。なかったことにって、どういうことよ。ですので、俺たちが絡んだことを、旦那さんには言わないでほしいんです。やだ。そう言って、私は再度スタスタと歩き出す。するとまた男たちが追いかけてきて、私の進路を塞ぐように土下座してきた。お願いします。なんとか秘密にしておいてください。なんでよ。実際あなたたち、私に絡んできたじゃない。実際の話は、この際、どうでもいいんです。とにかく言わないでほしいんです。なんで私があなたたちのお願いを聞かなきゃいけないのよ。そこは人助けだと思って。はぁ？もしも、飯島組なんかに目をつけられたら、俺たちの組は一瞬で終わってしまいます。最初に言われたように、俺たちは貧乏で、規模の小さいヤクザなんで、飯島組には逆らえないんです。そんなことになったら、もうヤクザとしてやっていけなくなりますし、そもそも、命が助かるかどうかもわからない。ですので、俺たち3人の尊い命を助けると思って、なかったことにしてください。いや、全然尊いと思ってないんだけど。そこをなんとか、尊いと思っていただいて。まったく。じゃあ分かったわよ。あなたたちの命は助けてあげるように言っておくから。それだったらいいでしょ？いや、それだけじゃ足りないです。すべてを秘密にしてほしいんです。もうちょっと助けてください。うるさいわね。あんた、家の前の駐車場で散々私に絡んできておいて、何様のつもりよ。あんたたちを助けてあげる義理なんかないんだからね。それじゃあ。男はそう言うと、財布を取り出した。これでなんとか許してください。そう言って、男が差し出してきたのは5000円札だった。
俺たちからもお願いします。これでなんとか。そう言い、二人も私にお金を差し出してくる。それぞれ3000円と2000円だった。あなたたち、本当にお金ないのね。これが俺たちにできる精一杯なんです。これでなんとか考え直してください。いや、無理でしょ。じゃあ、今から ATM に行ってお金を下ろしてくるので。いや、お金の問題じゃないのよ。そもそも私、飯島組の組長の嫁なのよ。お金になんて困ってないからさ。だったら、俺たちをパシリとして使ってください。何でも言うこと聞きますので。無理無理。それじゃあ、どうしたら許してくれるんですか？教えてください。さ、何をされても許す気なんてないし、それに、そもそももう手遅れなのよ。私のその言葉で、きょとんとする3人。手遅れ？どういうことですか？これ見て。私はそう言い、先ほども見せたスマホを3人に向けて見せた。これは、電話が繋がってる？そういうこと。実は、さっきあなたたちにスマホを見せたとき、旦那に電話して、そのまま放置しておいたのよ。今、通話中になってるから、旦那は私たちの話を全部聞いてたはず。それに会話の中で、駐車場の前って話もしたから、今、ここに向かってるんじゃないかな。と、そこで、みずほ。後方から聞き覚えのある声が聞こえてきた。旦那だ。大丈夫か？何かされなかったか？大丈夫大丈夫。少し絡まれただけで、何もされてないから。そうか。よかった。旦那の顔を見たからだろう。3人のヤクザは分かりやすく怯えた顔をしていた。本物っすよ。本物の飯島組長っすよ。やばいっす。これ、マジでやばいやつです。どうしたらいいんだ？と、そこで、旦那は鬼の表情を浮かべながら3人を睨みつけた。おい、お前らだな。うちの嫁に絡んできたヤクザってのは。違うんです、飯島組長。何が違うんだ？あと、気安く俺の名前を呼んでんじゃねえ。すいません。お前らも同業だってことは分かってんだからな。組長の家族に手を出したんだから、何をされるかも分かっているはずだ。お前らただじゃ済まさねえから、覚悟しとけ。すると3人はその場で再度土下座する。そして、すいませんでした。声を揃えてそう謝罪した。はぁ、と大きなため息をつく旦那。すると、で、何があったんだ？旦那は私にそう聞いてきた。何があったんだって、何があったかわからないで怒ってたの？途中からの会話しか聞いてなかったからさ。絡まれたことと、こいつらがヤクザだってのは分かってるんだけど、具体的に何があったのかってことはあんまり分かってないんだよ。絡まれたことは間違いないんだよな。まあそうだけど。じゃあいいじゃん。それで、何があったのか詳しく教えてくれ。私は大きなため息をついた。面倒だけど説明するしかない。私が駐車場に行ったら、この人たちが駐車場で酒盛りをしてたのよ。駐車場で酒盛り？なんだそれ。そこら辺の大学生じゃないんだから。私も同じこと言ったわよ。かなり小さくて貧乏な組らしいわよ。だからこんなとこでしか酒盛りできないらしいわ。そんな小さい組が俺の嫁に絡むとはね。旦那がそうつぶやきながら3人をちらっと見ると、3人はビクッと反応した。それで、この人たちが私のことをナンパしてきたのよ。一緒に飲もうってさ。当然私は断ったんだけど、あまりにもしつこいからどんどんイライラしてきちゃって。近所迷惑になるから駐車場で酒なんか飲むなって注意したの。そうしたらこの人たちも反論してきて口論になったってわけ。なるほど。100% こいつらが悪いってことだな。そう言うと、旦那は土下座する3人に近づき、おいと声をかけた。はい。駐車場で酒盛りなんてしてたら、近所迷惑になるってことも、お前らはわからないのか？わかってはいたんですが。だったら、なんで注意された時点でやめなかった？それは、なんと言いますか。
ヤクザのプライドというか、仇の人間に注意されて、簡単には引き下がれないと思ってしまって。それで反論してたら、どんどんヒートアップしてしまい、口論になってしまったんです。なんか、本当に子供みたいな理由だな。あとその人たち、口論になった時、私のことを力ずくで抱いてやるとか言ってきたよ。その言葉で旦那の表情が一気に変わる。怒った時の表情だ。お前ら、どういうことだ？いや、答えろ。はい、その場の勢いで言ってしまったというか、酔ってもいたので。てめえ、酔ってたからなんて言い訳が通用するとでも思ってんのか？ちょっと口論になった話とは全く別だぞ。お前ら、普段からそんなことをしてんのか？いや、普段はそんなことは。嘘つけ。たまたま口論になった時にそんな言葉が出るってことは、普段からやっているってことだろうが。本当に今回だけで。信用できるわけねえだろうが。と、そこで。他の2人のヤクザが口を開いた。組長は本当に普段はそういうことはしない人です。てか、そういうことする勇気もない人というか。そうっすね。うちの組長は弱い相手とか身内にしか強い態度を取れないような小心者の人なんで、さすがにそんなことはしないと思います。実際そんな話聞いたこともありませんし、いつも口だけの人なので、多分今回も口だけの脅しだったはずなんです。すげえダサい組長だな。旦那はそうは言ったものの怒りの表情は消えていた。彼らの言葉を信じたのだろう。私も彼らの話は本当のことだと思う。実際に私が彼らに脅された時、それほど危機感を感じなかった。というのも、彼らは口を出してくるばかりで、全く手を出してこなかったからだ。彼らの脅しはどこか嘘っぽかったので、私もこの男がそんなことをするとは思えなかった。と、そこで旦那がちらりと私の方を見てくる。私は旦那の意図を汲み取り、ゆっくりうなずいた。わかった。信じてやるよ。それでお前ら、もういい。帰れ。旦那からの意外な言葉に3人はと顔を上げた。帰れって言ったんだよ。いいんですか？口喧嘩しただけだろ。もういいよ。なあ。もう大丈夫。ありがとうございます。元気にそう言った。そして3人が立ち上がり帰ろうとした時のことだった。本当にありがとうございました。このお礼に何か困ったことがあった時は言ってください。沖田組は人数は少ないですけど、少しくらいは助けになれると思いますので。そんな言葉を旦那に言った男たち。そしてそれじゃと帰ろうとした時。待て。旦那が低い声でそう言った。ただならぬ気配に顔をこわばらせ、男たちは旦那を見る。お前ら、沖田組なのか？そんなことを言う旦那。そういえば旦那にこの男たちが沖田組という組の人間だということは伝えてなかった。はい。沖田組ですが、何か？そうか。すると旦那は携帯を取り出し電話をかけた。すぐに来てくれ。そう言い電話を切る旦那。誰を呼んだんですか？うちの組員だよ。組員？それはどういう目的で呼んだんですか？とため息をつく旦那。そして男たちを睨みつけた。うちの組が経営しているバーがあってな。つい先日、そこで暴れ回って、店内を散々荒らした奴がいるんだよ。そいつらは散々店のものを壊し、しかも、ガラスが割った時に怪我人まで出した。うちの組員が追いかけたんだが、そいつら酔ってたくせに逃げ足だけは速くて見失っちまったんだ。で、俺たちはそいつを探しているわけなんだが、それが沖田組の人間。しかも、組長と組員2人で、酒癖の悪いやつ。お前たちの特徴にピタリと当てはまるんだが、これってお前らだよな。明らかに顔色が悪くなった3人。旦那の問いに目を泳がせるばかりだ。それが答えだな。
そう言い、旦那は3人にゆっくり近づいてゆく。ちょっと待ってください。いや、確かにそれは俺たちのことなんですが、お前たちなんじゃねえか。違うんです。つい酔っ払ってしまって、ほとんど記憶もないような状態でやってしまったことで。そんなの知ったこっちゃねえんだよ。旦那の怒号が辺りに響いた。お前もヤクザなら分かってるはずだ。ヤクザの島を荒らすっていうのがどういうことかな。しかもお前、今回も酔っ払ってうちの嫁に絡んだんだよな。2回も酒で失敗してやがる。それを考えたら全く反省してないってことだろ。きっちりそのツケは支払ってもらうぞ。すると男たちはまた土下座を始める。お願いします。本当に反省しています。二度とやらないので許してください。今日が1回目ならまだ話はわかる。だが2回目だ。お前の言葉は信用できない。俺たちも今後、組長が酒を飲まないように見張っておきますから。じゃあ、なんで今日見張っておかなかった？それにお前はただの組員で、こいつは組長だろ？いざとなったら逆らえるはずがねえじゃねえか。できもしねえことを言ってんじゃねえぞ。じゃあ、せめて俺たちだけは逃がしてください。店で暴れたのは組長なので。お前らも店にいたんだろう？王国では一人が暴れて、それをお前らがゲラゲラ笑いながら煽っていたと聞いている。それに、組員が組長を売るってのはどうなんだ？俺はそんなすぐに人を裏切るようなヤクザが大嫌いなんだよ。そんな、せっかく助かったと思ったのに。あの時、余計なことを言わなければ。嘆き悲しむ3人の男たち。自業自得だ。組長が到着したら、お前らにはそのまま、うちの組に来てもらう。まあ安心しろ。命までは奪わないから。全然安心できない。そうだな。まあお前らには、二度と今回の件を忘れられないように、数十人の組員で地獄を見せるとして、ついでに、沖田組なんていうふざけた組は、完全に壊滅させよう。お前らみたいなヤクザは、この世から消滅した方がいい。それを聞いた男たちは絶望的な表情を浮かべた。ちなみに、逃げたかったら逃げてもいいぞ。地の果てまで追いかけるだけだからな。まあ、それで捕まったら、命はないと思ってくれ。震え上がる男たち。逃げる気力もなくなったようだ。そして10分ほど経つと数台の車が目の前に止まった。数人の男たちが車から降りてきて男たちを車に連れ込んでゆく。じゃあ、俺たちは事務所に行くから先に帰っててくれ。旦那はそんな言葉を残し車に乗ってそのまま事務所に行ってしまった。私は一人取り残され、ふうと大きく息を吐く。駐車場で面倒な男たちに絡まれ、いろいろあったが、これでようやく全てが終わり、私は安堵した。それから数時間後、私が家にいると、まさかの出来事が。なんと、旦那が家に帰ってきたのだ。あれ？もういいの？私はそう驚きの声を上げる。あの3人に制裁を与え、組を壊滅させるのだから、もっと遅くなると思っていたのだ。旦那の話によると、あの後旦那たちは予定を変え、すぐに沖田組の事務所に行ったらしい。沖田組の組員はかなり少ないため、今いる組員だけで十分制圧できると判断したようだ。そして、勝ち込みに行くと、すぐに組員は降伏。旦那たちは全員を縛り上げ、事務所の中を探った。すると、そこで様々な犯罪の証拠を見つけたとのこと。それを全部調べ、後日警察に提出して、全員を逮捕させようと思っているそうだ。だったらまだ忙しいでしょう。事務所を全部探らなきゃいけないんだから。私がそう言うと、旦那は意外なことを言ってきた。いや、絡まれた直後だから、一人になると怖いんじゃないかと思って。どうやら、旦那は私を一人にさせないために帰ってきたようだ。大丈夫だよ。私は組長の妻なんだから、あれくらい平気。私は笑いながらそう言った。
旦那は組長としては怖い人だけど、普段は私を気遣ってくれる本当に優しい人だ。そんな旦那からの深い愛情を実感した私。これからもよろしくね。そう言って、私は旦那の手をぎゅっと握った。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。